はい、どうも、こんばんは。今日はですね、2017年8月の20日、15時12分です。よろしくお願いします。おはようございます。おはようございます。はい、ワードツー。ヒゲも眉毛もないよ、愛子ちゃん。おはよう。はい、ワードツー。高谷いらっしゃい。はい、花イケメン、こんにちは。はい、アンさん、ワードツー。おはようや。おはよう。はい、ロビさん、こんにちは。めいちゃん、風船ありがとう。おはよう。はい、高田さんはどっち？はい、こんにちは。ひげないよ、ひげも眉毛もないよ。これ。あれあれ、トレーディングカードケース。おい、みやびくんお疲れっす。みやびさんお疲れっす。みやびくんなのかみやびさんって呼んだ方がいいのか、いまだにね、戸惑うよね。みやびくんさんっていうね。くんとかさんとかが入ってると、どう呼んでいいのかわかんない。はい、マキルワードツー。あ、イベントも旅もなくなったよ。イベントも旅もなくなったよ。大阪行かないよ。
ああ、金魚ありがとおい、パフェありがとう。みすけ、こんにちは。ああ、申し訳ない、みやびさん。はい、こんにちは。はい、若津。いや、テンション高いよ。全然テンション高いっすよ。おい、マサラさんいらっしゃい。おい、夫婦マンいらっしゃい。ミスさんいらっしゃい。おい、あずつ忍者。放送してやう。はいよ、クソカスカスいらっしゃい、お疲れい。はい、ミリカ、こんにちは。いらっしゃい。パンク？何が？何がパンク？はい、マックインはどっち？見た目とやってること？パンクでも何でもないでしょ。ステッカーだよ、ステッカー。
単純作業結構好きだよ俺、うん、あ、いいよ全然ステッカー作るのカオスも。ステッカーだけじゃなくて、そこはなんかそのオリジナル商品、店の販促品とかを取り扱ってるところだから、看板とか、T シャツ、それからお店のポップとかもやってるよ。まあ、何でも作れるね。フィギュアとかも作れるし、値段張るけど。ステッカーもすごい種類から。あ、全然いいよ。もちろんもちろん。ねえ。実店舗も24時間空いてるから、いつでも夜中でも対応してくれるから、いいよ。靖国通り？靖国通りがどこかわかんないな。新宿だよ。この前行ったところ。あの紀伊国屋とかあるところだ。初見さんいらっしゃい。もしよかったらフォローしてってね。LINE がいいね。 DM 読まないから俺。なんかいつも言ってるんだけど、俺は放送で告知とか常に放送をやってるわけじゃん。で、毎回毎回さ、過去の話題に振り回されてるとさ、前に進めないんだわ。だから、何だろう、何があったのかっていうのはリスナーさんに聞くか自分で調べるかしよう。ワドって名前、いや響きが可愛いなと思って、ワドって響きだね。お疲れ、あゆちゃん、お疲れ様です。ボンいらっしゃい、お疲れ。はい、ワード2。あ、うちリプキンじゃないから、みやびさんに質問ある人、ゆうさんとか
全然リプ飛ばしていいんだよ。おお、お疲れ、あゆさん。うん、大丈夫だよ。ああ、アントンさんいらっしゃい。お疲れっす。マイ姉さん、こんにちは。マイ姉さんかな。メリンゴだつい。ステッカーだよ。ステッカー作ってます。心配してないね、全然。のんちゃんはそんな小さい女じゃないよ、全然大丈夫だよ。あこさんはだつい。小さん、こんにちは。おい、ありがとう、ラムネ。ありがとう。初見さんいらっしゃい。ステッカーだよ。醤油さん、ありがとうございます。頑張ります。
頑張るよ、マイネーさん。もしよかったらみんなフォローしてってください。よろしくお願いします。内職だね。内職。ああ、閲覧全然すごくないよ。お疲れ、コピちゃん。お疲れっす。頑張るよ、おしーさん。ありがとう。猫屋さん、こんにちは。ありがとう、みやびくん。俺もでもそうしてるかな。誰々と絡むなって言われても、いや人間って分かんないからって、その人が絡んでみて面白さが引き立つかもしれないから、絡む相手は自分で決めるよって。そうで、リスナーさんはやっぱその面白かったら見てもらって、その人のいいところを見てもらいたいし、俺も閲覧とか関係なく絡む相手はガンガン絡んでくっていうか、俺だから一番仮想ナムの人絡んでるナムの人じゃないかな。うい、お疲れっす。多分仮想ナムの人絡む確率高いの一番俺だと思うけど、全然閲覧とか気にしない。面白くするって決めてる、その人の持ち味引き出すっつうか。リスナーさんのうち、リスナーさんの層いいよ、うちは。いや配信者ってさ、あの大きく言うと俺の考えなんだけど、ピンの推しってあんまり実はいないんだよ。この人だけしか見ませんっていうリスナーさんいなくて、配信会全体の流れで応援してる人が多いの、有名配信者。だから話題をこうポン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 バトンタッチして、1ヶ月間全員でふわっちの中で楽しませれば俺は勝ちだと思ってるけど、そうするとサイトが強くなるって。いや、カサと絡んでメリットないとは俺は思わないよ。なんでかっていうと、海宝とか達彦とかさ、慕ってくれるわけじゃん。あの、協力してくれるし。お互いメリットあるんで、俺が放送やってないとき、海宝のところで放送を見てくれるリスナーさん、待機場になるし。そんなことないよ。そうやって、なんか、例えばその、ドレさんや終わったからワドを見てみっか、ワド終わったから達彦見てみっかとか、そういうのはあると思うけど、誰々終わったから誰々のところで暇つぶそうっていう。釈迦は水鳥になったんだよ。釈迦、うん、おはよう、寝てた、ごめんね。
遊戯王カードをやったことないね、俺は。ギャザリング？マジック・ザ・ギャザリングっていうのが、絵が綺麗で、イラストがすごいかっこよくて、ね、マジック・ザ・ギャザリングは好きだったね。コンペイトーさんいらっしゃい。いや、なんかね、季節性鬱だから、解放は。季節によって夏は落ち着く傾向があるんだって。病気が出ない。俺と会って印象が変わったんじゃなくて、季節性の鬱を抱えてんのね、解放は。病気の関係だよ。あ、そうなんだ。でもカード出すとかって、あれ一応対戦カードゲームじゃなかった？ドラゴンボールカード出すって、あれ戦闘力とか書いてあったけど、一応あれもカードゲームなんだよ。コレクターが多かったけど、俺はコレクションしか知らなかったけど、戦ったこと一回もないな。ギャザーは面白かったよね。すげえハマった。どうなんだろうね。難しかったよね。あとなんか英語のルールブックを、さ、解読するのにさ、ルールがどういう風になってるのか日本語でよく分かんなかった。そう、ターンの終了さす方とかさ、細かいローカルルールが分かんなくて。ニャコはどうぞ。配信したトレーディングカードを作りたくて、このカード出すデザインにしたんだよ。まあ、著作権とか肖像権の関係があるから、このデザイン俺の写真しか使えないけど、カード出すみたいなデザインにした。あ、今日風呂上がりだね。ステッカー、ステッカー。
和田さんなりに頑張ってつうか、俺は俺なりにやっていくしかねえかな。おい、海保お疲れ。はい、こんにちは。はい、風船ありがとう、青さん。風船ありがとう。いや、地味な作業だよ。はい、こんにちは。いや、どんな仕事も地味な作業あるよ。ねえ、内職みたいだよね。わ、減らってないよ。そもそも減らってないね。ステッカーどれくらいだろうね。まあまあ結構ご支援いただいてますよ。300枚売れてないかな。200枚は売れてる。ステッカーサイズ指定できるよ。200枚は売れてるかな。売り出してどれくらい経つだろうね。月にじゃないよ、トータル。月30枚ぐらいじゃないの。うん、月30は売れてるかな。まあ、でかい収入源ですよ。いや、サイズ指定したよ。名刺サイズ。
トレーディングカードサイズだね。原価は言わないよ。原価は言わないよ。恭 平。原価言ったら買う気なくなるでしょ。原価を言うってさ、ミッキーの中に入ってるおっさんを見せることだと思ってるから。原価なんか調べたら出てくるよ。それが高いのか安いのかみんなで考えればいいじゃん。俺から言うことじゃないよ。こういうのは原価じゃなくて付加価値で買うもんでしょ。原価なんかたかが知れてんだから。そうじゃなくて、その和道のステッカーを買うっていう、その支援的な意味合いが大きいわけじゃん。この人の活動を支えるとかさ、この人のグッズだから欲しいって。いや、もう大体想像ついてるでしょ。ただ俺のステッカーに関して言うなら手前味噌だけど、デザイン性とクオリティは相当高いって言われてる。原価は多分他の配信者の3倍4倍はかけてると思うよ。余裕で。手間もかけてるし。結構だから、ああって、他の人のステッカーも結構買いましたけど、クオリティ高いですねって言われて。見る人が見たら原価かけてるのはわかる。YouTube のチャンネル登録ですね。逆に、じゃあ原価いくらだと思う？あ、これね、ステッカーのこの台紙の部分が指定できなかったの。要はこのサイズは指定できたんだけど、台紙の部分がこう余白が結構でかいタイプになっちゃいますよっていう。ここをカットすることはできないの。その工場の仕組み的に。ここの余白の部分を切って、このトレーディングカードケースに入れてんの。普通のステッカーじゃないんだ、これ。布製のステッカーなの。サテンって言うんだけど、紙製じゃないのね。あ、そうだよ。大量に作るほど、もちろんもちろん。それはどの業者もそうだよ。ただ俺の場合、100枚すろうが1500枚すろうが値段は一緒って言われたから、多めに刷ってあるよ。だけど、ロット数って言うんだけど、ロットが高いよね、やっぱ。こだわってるね。やっぱ自分が納得いくデザインで買おう、売ろうと思ってるから。そう、折れ曲がったりとかしないようにと、あと、まあ綺麗にするためにクリアカード、クリアケースに入れて。
予想原価1枚250円。安いとも高いとも言えないよ。例えばみんなからするとえっていうぐらい安いの、このステッカーシール1枚作るのえっていうぐらい、1枚単価で言ったらえっていうぐらい安い。ただロット数で考えるとうわ無理だわっていうと思うよ。クリアケースは1枚1円かかってる、これで1円、だからそのなんて言うんだろう、例えばみんながその枚数1枚単価で言ったら安いねってなるの。ただこれをさばけるのかっていう原価償却っていう考え方なんだけど、あの例えばそのねかけたお金原価に対して作っていくわけじゃん、そのお金を回収できるかっていう問題で言うと無理だわっていうと思うよ。安彦さんいらっしゃい、こんにちは。ブランド量でプラマイゼロっていうわけじゃなくて原価償却ができるかできないかで、原価償却ができるのであれば極端な話損ではないの、配信者はグッズが作れてそのプラマイゼロだったらやった価値があるじゃん、時間を無駄にしただけで。マイメロいらっしゃい、佐々木さんいらっしゃい。だからそれをどう考えるかだよね。信頼と信用の違いって知ってる？みんな。信頼と信用の違い。信用っていうのは信用してますっていうのは用いるっていう字を書くから、お金とか自分のメリットになる時だけ信じることを信用っていうの。そのビジネス上の付き合いであったりとかお金が発生する、それを信用っていうの。信頼っていうのはお金じゃなくて何があろうとその人の立場とか関係なく人格として信用してる、で頼るって書くの。だから信頼の方が実は厚くて、どんな時でもこの人のことを頼りたいと思う、信じれると思うのが信頼なの。で逆にその金銭が絡む時だけその信じるって言って、でそのビジネス的な付き合いのことを信用って。おいニート社長いらっしゃい、全然儲けてないよ。あ、合ってた。だから道具として見るか人として見るかっていう。クリアケースはね、でもそんなに問題ないかな。透明のやつ、100円のやつなんで、100均で買ってきたやつなんだけど、結構質もいいね。多分透明度がちょっと悪いんじゃないかな、これだと。でもそんなに悪くないよ、ほら。本当はね、トレーディングカードだと裏が黒とかのやつもあるんだけど。そうそう、信用金庫とかね。だからその信頼って言葉は簡単に使わない方がいいっていう。信頼できる仲間、信用できる仲間が何人いるか。これ僕のステッカーですね。2種類販売してます。
これとこれですね。この2種類。僕が今販売してるのはこの2種類です。通販やってるよ。通販やってる。一日どれくらい作れるか計算したことない。暇の時にやってるから。これが第1弾のステッカーの方だね。これが3ヶ月使った状態だと、3、4ヶ月使うとこういう感じになる。ちょっと色がくせってきたけど、かっこいいよね。使い込むといい味になる。いいよね。渋くなるよね。布だからだと思う。サテンならではの光沢があってキラキラしてるから、すごいキラキラしてるんだよね。1枚1000円ですね。何のんちゃんとはどうなったって。どうもなってないけど。いやほら、ブロック作業は雑談作業みたいなもんだから。俺らぐらいさ、そう、最初の頃はブロックね、10人しかリスナーいなかったらブロックする必要ないかもしれないけど、600人見てたらさ、それ変なやつ湧いて出てくるから。おお、ナミニャンワダツ、あれサムネ変えたんだ。うどん食ったら食べる。うどんか。うどん、うん、どうなんだろう。まあまあ食べますけど、でもそんなに最近外食が多くて大丈夫だよ。たまにね、食い物送ってくれるリスナーさんいるんだけど、海苔とかさ、美味しいもの送ってくれるんだけど、最近外食多いから、ご当地のさ、地元の美味しいものとかみんな送ってきてくれるんだよ。高松なんだ。へえ。高松ね。
苦手な食べ物ほとんどないかな。何でも食うね。何でもうまいうまいって食うタイプだね。アレルギーとかも気にしないし、何でも食いますね。虫以外は。いや、気づくよ。でもね、サムネ変わるのあんまり好きじゃなくて、誰だか分かんなくなっちゃうんだよね。同じサムネを使ってくれる人がありがたい。ナミニャン美人だよね。はいはい、いってらっしゃい。200枚以上売れてますね。詐欺師がうなちゃんマンコ NG ワードかな。詐欺師で打ってみて。漢字で詐欺師。大丈夫じゃない？ 2 種類で1000円じゃ、1000円だね。だから2枚で1000、2000円だね。眉毛なくなったよ、リラさん。ヒゲもなくなった。設定があるの。マンコ了解。見当たんねえな。バカプレゼントありがとう。パンさんこんにちは。じゃあ1時間経つんでアイテム延長代よろしくお願いします。この放送をぜひぜひ守っていってください。皆さんよろしくお願いします。じゃあ2分間音楽流します。はい、みんなこんにちは。
眉毛とね、ヒゲがなくなった。ブルースカイさん、バーガー5個ありがとうございます。まいちゃん、風船10個ありがとうございます。ボン、ラムネ2つありがとうございます。ぜひお気持ちでいいんで、アイテムよろしくお願いします。ヤコー、金魚すくいありがとう。おい、みややさん、こんにちは。バーガー、3個ありがとう。ラムネありがとう。ありがとうございます。変わったんだ、パンに。ソインちゃん、ラブリーだったんだ。あ、のんちゃん、いらっしゃい。バーガーありがとう。のんさん、バーガー3個ありがとうございます。ボンハートプレゼントありがとう。ぜひね、初見さんはフォローしていってください。よろしくお願いします。ボンハートありがとう。のんちゃん、バーガープレゼントありがとう。マキルー、パフェありがとう。パフェありがとうございます。はい、コピちゃん、バーガーありがとう。解放、風船の中ありがとう。ご覧の番組はアイテムをくださっているリスナーさんの提供でお送りします。楽しんでいってください。カズナセありがとう。パンちゃん、風船5個ありがとう。コテハンが変わると何が嫌だってさ、 LINE とかの名前も変えないといけないんだよね。数合わせありがとう。昨日どこに隠れてたのか言ったら、隠れてた意味がないでしょどこに隠れてたのかを言ったら、隠れ顔をバレることになるから隠れ顔は言わないよ。会ってないよ。あ、そうなんだ。いや、隠、いや、全然公表してるよ。うん。全然隠してないよ。カオス。なんか勘違いしてるかもしれないけど。やっぱじゃなくて、隠れるわっつって俺枠閉じたの。ツイッターにも探さないでくださいって打ってるんだよ。やっぱじゃないでしょ。なんで俺は分かってたみたいな風の。全然普通に公表してやってんだから。そうなんだよ、ミュウツーしつこいからさ、もう20回くらい電話かけてきたの。途中で電源を振ったけど、めんどくさいから、でしょ。俺は隠さないから、基本的にはリスナーさんに全部オープンでやってるから。だってオチが思いつかないもん、どう考えても。警察沙汰にもならないし、多分、ああ、そうだったんですねって言って、リスナーさん納得しないでしょ。だから多分、殴り合いを期待してたんだろうけど。俺はそうなるように見えなかった。
でも家族運送とかすぐ電話かけてきてくれて、家近いんで守りに行きますよとか。全員便乗でしょ。アイテム稼ぎいいんじゃないの別に。なんかもうそんなことやってもキリないからほっとくよ。なんかもうぶっちゃけ今さ、和道ってタイトルに名前入れたら数字が伸びるっていう風になっちゃってるから、まあぶっちゃけありがたいことじゃん。そんなの1ヶ月も続かないんだからほっといていいよ。また別の話題になって誰かが炎上したらさ、誰誰って名前入れて。でもそんなのフォロワー増えないからね、閲覧が増えるだけで。あんまりいい方法じゃないと思うけど、まあ本人がそれでいいならいいんじゃん。いや俺も殴り合いとかやだよ。殴り合いっていうか一方的に俺が殴られるの見たいんでしょみんなは。フリッカージャブ俺使ったことねえわ。腕は長いけどフリッカージャブ俺使った？セホロでこうやってって使ってないでしょ。俺むしろピーカブーからの正統派ジャブでしょ。どこがフリッカージャブがあるの？フリッカージャブ使ってねえわ俺。使い方知らないし。フリッカー使うのはそう達彦だわ。達彦はフリッカー結構使える。デンプシーロール、てか基本的にね、アポイント取らないで人の家行くっていうのはおかしいと思うよ。まあ俺も過去数度やってるから人のこと言えないけどさ。フォローしてないやつはもう即風呂だから。フォローしてないやつは即風呂。まあ10秒待つか。10 9 8 7 6 5 4 3。してるかしてないか見分けつくよ。
俺は把握できる。俺のことフォローしてるかどうか。はいよー、お気温の CD ありがとう。分かってるね、分かってるね。昨日は素直に笑わせてもらったわ、わずかでごめん。そういうのが嬉しいよね、そういうのが、うん、そう、対価を払うっていうね。ありがとう、お気温の CD。嬉しいよ。のんちゃん、携帯取って、俺の。のぶたチェックします。ラムネありがとう、ガルダ。うん、のぶたフォローしてる。のぶた OK、 フォローしてる。フォローなしでも普通にアイテム投げるぞ。フォローしてない人はアイテムもらったことないよ、うん、で別にどこで花火師やってようが俺には関係ねえから、正直。俺にアイテム投げてない以上、俺からしたらどこで花火何十発でも何百発でも投げてようが、俺からしたら普通のリスナーだから。愛があるからじゃん、ガルーダ。ありがとうね、ラムネ。眉毛も剃ったよ。ないよ、眉毛もないよ。課金しなくてアイテム投げれないです、すいません。今すぐ課金しよう。100円ぐらい持ってるでしょ。ありがとう、ライパチ。なんで、なんで、あのねあの毎回言うけど、うん、俺全部放送してるから、俺に怒ることは。調べてくれ。見てなかった。見た人の楽しみだよ、それは。また来てね、ナミニャン。嫌味は伝わるよね。昨日すごかったよね、雷ね。やばいよね。あ、ありがとう、ハート。いや、だからまあやろうと思ったらできるっていうかね。今はスイッチ切ってるけど、だからその配信って難しいのは、そのレベルの高い配信者と振りにこなせる、振りに対応できる配信者と、あとそのリテラシーが分かる
リスナーが必要だから、3つ噛み合わないとか、あの面白い放送ってできないんだよね。そうそうそう、生放送だからさ、あの時どうしたのとかを毎回説明する気はない。ただすげえびっくりしたのが、すげえびっくりしたのが、ドレさんから電話かかってきて、お前こんなに腕持ってると思わなかったわってすげえ絶賛してもらって、なんか普通になんかファンレターみたいな感じで、いやよかったよみたいななんかのんちゃんあの振りにあの答えできるってすげえなーとか、なんかもう配信論みたいなのプライベートで夜中にやって、なんかよかったよワドみたいな、いややっぱ鮫島一流で、お前もやっぱニコ生やってただけあって、あれ若手じゃできないなとかなんかキャッキャキャッキャしてて、いやリスナー分かってねえよとか言って、あれはねリスナーが悪いって言って、あーふわっちのリスナーはピュアなやつ多くて、こんなに面白い鮫島のトークスキルに和道が必死に応えて、そこにのんちゃんが乗っかってきて、あれは神回だったよみたいなね、なんかドレさん一人で興奮してて、なんかすごいドレさんからの評価が正当になんかプロリス目線で見てもらえてて、いやーよかったーみたいな、なんかそれは普通に嬉しかったな。そうリスナーが真面目に捉えすぎてるっていうか、あれは全部振りとそのトークの掛け合いでその和芸なのに、なんで気づかないんだみんなっつってて、いや全然倍面にならないよ。どれさんだけ普通に正当に評価してたの、それがびっくりしたね。間違えた。配信の方だよね。いやでも分かる人には分かると思ってるから、俺は分かる人に分かればいいっていう、うん、でもドレさん気がついてたよ、のんちゃんあそこで和道が止めなかったり鮫島さんが止めなかったら多分坊主になってたよっていう、あの子配信分かってるから絶対本気で坊主にしてたから、和道と鮫島があそこでいい感じにストップさせたあの掛け合いもすごかったっつって、あれのんちゃん暴走してたらぶったたかれてるから、鮫島さんもあそこでそののんちゃん被害者にして、そのなんでああなったんだっていう炎上もさせなかったその方もうまいとかさ、結構評論がすごい。お前気をつけろよ、お前気をつけろよ、風船ありがとう。生かしきれてないじゃなくて、俺的にはそのアキラッパと会って落ちる絵が見えなかったの、正直アメリカ人とアキラッパと会ってせっかくいい流れ作ったのに、あのなえたんだよ。だって俺がぶん殴られて警察落ちしか見えなかったもん、正直。鮫島さんのは家に来ていいっすよってやりましょうよっていう流れはなったけど、アキラッパじゃ無理だよ。配信じゃないじゃん。台本は存在しないけど即興芸だよ配信は。あ、変わり身芸にマジ切れされてもな、されてもな、うん。あっても慣れ合うだけだから、絶対。マルキーいらっしゃい。うん、やめろよっつうかやめたんだよ、だから。だから逃げるっつって、その追っかける絵に変えたんだ俺は。だけどそこのオチの責任は俺じゃないよ、それを落とすのはアキラッパだから。
だから鮫島さんのスキルの高さだよ。トークスキルの高さ。加減がね、分かるか分かんないかじゃないんだよ。そのリスナー、鮫島さんがなんでファンが多いかってさ、あのリスナーが言いたいことを最も理解してる人なんだよ。だからそうだそうだって流れを作れるのよ。だから軸がブレてないの。軸が。そのリスナーが今何考えてるんだろうなっていうのをコメント欄から判断できるから大手になれると俺は判断してるのね。今俺がこれを言ったら枠だろうなっていう、今俺にこれを言ってほしいんだろうなっていうのが全部分かってるんだよ。考えてなくて感じて即興でやってる感じだね。即興で。例えばだよ、例えばその俺がねこうやって受けを取るんなら、例えばだよ、こうやって切ってる時に指ビッて切ってピューってなったら面白いの。わかる？受けを狙うんだったら。それはでもバンなの。それはやっちゃいけないことなのね。だからその限られたルールの中で何をやったら面白いかって言ったら、切るふりしちゃ危ねえとかさ、そのそういうことができるかどうかなのよ、振りで、うん、そういうことね。答えてくれるっていうか、そのやっぱりその舞台型になってくると、俺ピンだとどうしても1000人っていうキャラじゃないから、あれは鮫島さんの閲覧なんですよ。鮫島さんピンでもないけど、俺の200と鮫島さんの800の1000だと思ってるのね。でプラスアルファ200とか乗っかって、新規が1200でしょ。で鮫島さんは俺の4倍とか5倍とか閲覧を持ってるわけじゃん、800とかの。だからさ、そのピンで線のことやるってできる人って言ったら、やっぱ金梅さんとかになってくるんだと思う。配信やろうと思ってるんだけど、今更ニコ生ってありかな。今ニコ生の判断をしてるんだったらセンスあると思う。今ニコ生空きだから。だから俺も何回かこの2ヶ月間ぐらいニコ生戻ろうかなっていうのはあったよ。今ニコ生っていう判断はすごいセンスいいと思う。今ふわっちで頑張ろうって言ってるやつはセンスないやつ。天性じゃないね、努力じゃない、経験。ほとんどは経験だけど、たまに天才型が現れるの。たまに天才型が現れる。ただ本当にそんなの持ってるの一握りで、だからいつも言うんだけど、大手の人で新人ってほとんどいないのはそこなのね。キャリア順に並んでるぞ。漏れなく大手っていう人はキャリアなんだよ。もちろん天性もあってキャリアなんだけど、ずっと長いけどうだつ上がんない人とかもいるから。だけどキャリアは大事だと思う、うん、はい、いってらっしゃい。生ポナ女優、どういうこと。いや、リスナーさんはさ、ガチで見ていいと思うの、別に。だから俺が言ってる総合格闘技とかプロレス嫌い、あの実戦が好きで、その総合格闘技、あのプロレスが嫌いっていうのは、プロレスって思いっきりじゃん。プロレスって思いっきりそのあるじゃん。だけど本気なんだよ、全部即興で本気でやってるんだけど、その中で過剰演出をしてるっていう、わかるかな。それが面白いっていうか、やっぱ上手い人はね、もちろん即興で本気でその言い合ってるんだけど、その中で過剰にやってくっていうさ。初見さんいらっしゃい。あ、クワさんお疲れです。消化不良気味じゃなくて、俺は一回トーンダウンをさせてんの、あえてやってるの。だからそれに気づいてないんだよ、柴さんは。要は
あのネタだと弱いっつう判断を俺がしてるのよ。なんでかっていうと、新人がネガキャンやってるだけに変わったから。ここで誰か大手がそのネガキャン張り始めたら乗っかるよ。ヒカルくんとか、それこそ銀蠅さんとか、新野鳥とかが、ツバニャンとかが、いや、バドを最悪だよねっていうネガキャン張ってたら乗っかってたけど、結局、過疎の売名したい奴らがネガキャン張っただけでしょ。俺からしたら美味しくないじゃん。やる意味ある。っていうことね。ああ、いじめって感覚にはならないよ。だって、その、いじめといじりの違いって信頼関係があるかないかだけだと思ってるから。例えば、その、周りから見たらいじめに見えるかもしれないけど、例えばさ、熱湯風呂にさ、誰かを押し入れるのってただのいじめじゃん。だから学校の奴らが真似するといじめになるけど、プロの芸人がなんでそれで笑い取れるかっていうと、あれは信頼関係があるからなんだよ。この振りに対してどう答えるのかで笑い取れるっていう。全部いじめだよ、笑いなんか。学生が真似したら。だから難しいんだよ。信頼関係がないとやっちゃダメなの。いや、違う。柴さんは分かってない。素人。玄人ぶってる素人の意見だよ、これ。そう、やられる方が分かってるか分かってないか。だって、例えばなんだけど、ひげ剃れっていうオチ、振りがあったわけじゃん。ひげ剃れっていう振りが。で、ひげ剃っただけじゃ笑いにならないのは理解できるでしょ。鮫島さんからお前ひげ剃れっていう笑いのネタを振ってきたわけ。だから眉毛を剃る方向に変えたじゃん。そうすると眉毛を剃った後、ひげ剃った時に笑いが起きやすいでしょ。っていうその振りの調整とかがあるの、お互いの中で。そのネタ弱いっすっていうのを返してるわけじゃん。で、それに気づけるかどうかが大手なんだよ。いや、リテラシーが低すぎるんだよ。だから、それがわからない人が多すぎる。ね、ニコ生のリスナーとかそこはわかってる。そう。台本とは別ね。はい、米付きバットいらっしゃい。だって俺が解放とかに眉毛剃れよってやったらいじめでしょ。口出す前にアイテム投げろって話だよね。口出す前に金出せって話だよ。おい、忍ぶちんわだつ。へえ、延長料ただになんだ。でもそう思わない。例えばさ、吉野家の牛丼ってまずいよねとか、うまいよねって、食ったことあんのって。ないです。はってならない。
牛丼うまいかまずいか別に言ってもいいけど、金払って食うべきじゃんじゃないのって思わない？俺普通のことを言ってると思うけど。普通じゃない？普通の感覚の人からすると、いやいや金出してなくない？って。それは別に普通に、なんつうの、客観的に思うけど、いて。何、一体何様ってどういうこと？あ、ありがとう。風船30個ありがとう。ういっすー。そうそう、いらっしゃい。いっすいっすー。なんか別に閲覧が欲しいわけじゃなくて、俺金欲しくてやってんだわ。 もう前もって言っておくけど、閲覧が欲しくてやってるわけじゃなくて、金欲しくてやってんだわ。それだけ覚えといて。別に俺からしたら金払わねえやつは泥棒ぐらいにしか思ってねえから、感謝する筋合いもないから、勝手に見て勝手にね、見られてるだけの関係だから、お互いどっちが偉いとかやめようぜ。俺にとっては金払ってるやつが偉いとしか思ってないから。いや、俺は金のために配信やってるから悪いけど、金払わないやつは別にただの野次馬か泥棒ぐらいにしか思ってないよ。気に入らねえやつは排除するよ。いや、そうでしょ。別に何にもおかしくない、正直な意見だけど。風船ありがとう。いや、別に1円でもいいんだよ。風船で十分だじゃなくて、俺はライパチに感謝してんの。ありがとう。これ本気で。1円でも値段、投げてくれる人は、お前、ブロックな。何が通報だよ。普通に金欲しくて配信やってるっつって何が悪いんだよ。ヒゲ伸ばすよ。いや、泥棒でいいんだったら別に泥棒でいいけど。金払わねえリスナーに興味なんかねえよ。客ですらない。ハートありがとう。難しいよね。映画の垂れ幕の外から見てるようなもんなのは事実だしな。そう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 。別に1万円払えとか100万円払えって言ってるわけじゃないの。1円でも10円でもいいのよ。気持ちも投げられねえやつにとやかく言われたくないよ。いや、みんな思ってると思うよ。それを言うか言わないかだけの話で。全員思ってると思うよ。ところで君、ステッカー買ったことあんの？みたいな。お、柴さんありがとう。だってさ、俺からするとさ、別に俺黙ってても別に閲覧あるし、別に何やっててもいいわけじゃん。で、俺は普通に金が欲しくてやってるわけよ。で、10円とかもさ、投げてもらったらさ、
嬉しくね。俺すげえ嬉しいけど。ましてや花火なんかでいつも1000円かけてるわけだからね。1000円ってでかいぜ。それは丁寧に扱うっしょ。ああ、まあ神社でお参りとかお散歩とかしてるときに賽銭投げないやつ見たらどう思うかって話だよね。ここの神社汚ねえなーとか、あんますごくねえなー、ああなんかこんなもんかっつってさ、うわー綺麗だわーって思って、あお祈りしようと思ってさ、お賽銭投げてるやつ見て、賽銭なんか金なんか投げなくていいんだよとかさ言ってたらさ、バカじゃねえのこいつって思うでしょお前どっか行けよって思うでしょ。それと一緒だよ別に。あーマキルありがとう。そうそう、風船だって。だからね、全然。あ、小磯さんありがとう。なすびさんラムネありがとう。あーごめんね、協賛断ってください。なすびさんすいません、ごめんね。なすびさん本当に、ワドの名前を真似したワタミっていう名前の居酒屋チェーンもあるぞっつって。バーガーありがとう。バン、お金強要なんかしてないよ別に。タダで見てるやつ俺は何とも思わないっつってるだけだから。なすびさんありがとう。ハート、だいぶ前に投げたじゃなくて1ヶ月に1回投げろっつうの。あかりさんありがとうね。月1で花火一発ぐらい投げてくれよ。まあふわっちの配信者はそういう人多いと思うけど、金投げねえやつほど態度でかいからなこの世界は。はいワード2、タンタン風船ありがとう。ありがとうコブさん。ショウさんありがとう風船。アンチがファンになるっていうか、最初はみんなアンチなんだよ。そういうもんなの。7回ぐらい見て、7回も見たら、ああこういうこいつこういう一面もあるんだって見てもらえてファンになるって感じかな。みんなアンチだよ最初は。最初から見たことない人好きになるような仏様なんていねえんだよだろ、なんだこいつっつって。で大体炎上してる時にさ初めて見るわけだから、なんだこいつ眉毛なくてひげなくて偉そうにって嫌いだわっつって、そういうもんだよ。よっさんと関俊吾で手一杯いいんじゃん別に。俺にはアイテム投げる必要ないって判断したんだ。だったら俺がビップ扱いしなきゃいいだけだから、ヒロさんのこと別に見るなとは言わないよ。見るなとは言わない、無料の配信サイトやってんだからね、見てくれんのも応援だからさ。でも別に特別扱いする気はないよ。あ、ありがとうナオさん、アイテムありがとう。うんね、見る応援、コメントする応援っていろいろあるから、フォローとかさ。だからフォローも嬉しいし、見てもらえることもコメントしてもらえることも嬉しいよ。ただフォローもしない、金もアイテムも投げない、文句だけ言う、うん、ゴミだよね。俺からしたら応援の方法はいっぱいあると思うけど、別にゴミであることには変わんないよ。フォローもしない、アイテムも投げない、文句を言う、ロムってろって話でしょ。
いや、ゴミでしょ。別にさ、毎回1000円投げろなんて言ってねえんだから、大の大人が恥ずかしいだろ。100円も持ってませんなんて考えらんねえわ俺からしたら。フォローしてていつも潜ってんのは全然ゴミじゃないでしょ。それはファンだと思うよ。うん。ただその本当にファンかどうかっつうのはさ、やっぱ俺の放送を少しでもスポンサーになろうって考えるわけじゃん、普通だったら。いや、世話になってっからちょっとぐらい、例えば俺なんだろう、うん、俺がヘビーで見る人だったらアイテム投げるもん俺だったら、うん、いいコンテンツっていうか世話になってるコンテンツには金投げるのが普通だと思ってるけど、お前ブロックだよ。普通にアイテムもらったら感謝、当たり前のことだと思うよ。未成年だからお金が、じゃあ恭平未成年言うぞ。恭平財布の中に1000円入ってるよな。財布の中に1万円は絶対入ってるよな。未成年でもステッカー買いに来たやついるよ、うん、わざわざ電車賃かけて時間かけて、うん、でゲームセンターとかさ課金アプリとかに100円払ってるでしょ、うん、うるせえよゴミクズ、黙って見てろ。フォローを外したワドウに花火を投げてる俺はアンチワドウなんか知らない、別に。まあねえ、フォローしてるか、フォローしてるかどうかじゃん。フォローしてなかったら俺は別に容赦なくブロック入れるよ。だってフォローされてないとアイテム投げてる人かどうか判断できないもん。花火ありがとう、そうそう、かっこいいね、ありがとう。これだよ、黙って。いや未成年いるよ、未成年いるよ、うん、花火ありがとう、そうそう、イエーイミースケ、そうそうミースケ、花火ありがとう、いいねいいね、二人とも、そうそうミースケいいね、ゴミクズどもに見せてやろうぜ。サクッとら全然いるよ。ねえこんちは。いやいい、でも100円ぐらい払ってるわ。だってさ、あゆちゃんさ、子供にそういう教育すんの、子供に。俺は別に1000円投げろっつってんじゃないよ。100円を1ヶ月間で風船 100個買えるわけよ。で1ヶ月毎日楽しませてもらってる放送に金払うなっていう教育をすんの、俺おかしいと思うよ、それは。世の中っていうのは、そういう風に経済回ってるんだから、あなたが見てる、ね、YouTube とかテレビだって広告料が払われてるんだよって経済のことを教えてあげないと。うん、ありがとう、ノリゲンさん、ありがとう。1000円ぐらいでみんなケチケチ言うなよ。かっこいいね。ありがとう。ノリゲンさん、かっこいいね。そうそう。子供が貧乏人になっちゃうよ。ありがとう、ノリゲンさん、ありがとう。花火ありがとう。
子供を貧乏にする教育にするのか、金持ちになる教育するかだよ。あんたね、って、子供の中の1000円投げられるようにならないとダメだよって。ありがとう、ノリゲンさん。3発目ありがとう。ありがとう、ノリゲンさん。あやちゃん、ダメよ、それ。子供が貧乏発想になっちゃうから。洗脳だよ、それは。それは自己都合を教育と履き違えて言ってんのよ。あゆさんがお金、自分のね、家計のことで子供の考え方を縛っちゃってんだよ。だったら、あゆちゃん、俺が親だったらこう言うよ。バカ、放送なんて見んじゃない。頭悪くなるわよ。勉強しなさい。はい、正解。わかる？わかる？これが正解。放送なんてみんな。あれはゴミクズが見るもんだからって。そうだろ？そうだろ？間違いないだろ？わかる？これが本当の正解だよ。子供は見ちゃダメ、和道の放送なんか。お金持ちになってから見なさいって。大人になってから見なさいって。あれは、ね？いや、そういうもんだよ。あ、動物園だからって。動物園に行きたければお金稼ぎなさいって。で、動物見るときは、ね、大人になってから見なさいって。なあ。ありがとう、花火ありがとう、特命さん。そう。子供が俺の放送なんて見たらダメですよ。そういうもんだろ？荒れてないよ。いや、別にゲーム買うのか、和道の放送見んのか知んないけど、別に金を払うのは、金を払うなっていう言い方は、俺は親から言われたけどね。俺、お小遣い一回ももらったことないの。ね、親は別に裕福だったの。ただ、親から受けた教育っていうのはこう。誰々君と誰々ちゃんとどっか行くんだけどって親に言うと、はい、5000円とか、はい、1万円って。普段お小遣い一切くれない親の。ただ、プレゼンをしなさいって教わった。ゲームが欲しいって。なんで欲しいのか述べてって。あなたの人生にどう必要なのか述べなさいって。で、プレゼンに成功すると絶対買ってくれた。で、必要ないって親が判断したら、そもそもやめろと。で、誰々君と遊ぶ時っていうのは多めにもらった。特に女の子と遊ぶっていう時はお前が出しなさいって。必ずそのデートとかじゃないんだけど、食事に何々ちゃんと行くことになったんだけどって言ったら、必ず1万円、あんたが絶対出しなさいって。それが親の教育だった。はい、お前ブロックです。これは普通のことだと思うよ。和道は誰に花火投げてんの？はい、お前らブロックな。並べ。さよなら。はい、さよなら。あ、消えた。フォローしてないやつブロック入れっかんな。フォローしとけよ、今のうち。ブロックされたくなかフォロー入れとけよ。容赦なくブロック入れとくから。花火投げなくて文句言うやつはゴミだよ。フォローもしない、花火も投げない。アイテムね、花火っていうのは。フォローもしない、アイテムも投げない。文句は言う、ゴミだよ。解放に金なんか出させてないけど、ブロリー。俺が全部出したけど。解放に聞いてみろよ。いや、女の子でっていうか、俺は男が払うのマナーだと思ってるよ。俺は男が金出すのはマナーだと思ってるね。女の子に金出させたことなんか一回もないよ、デートで。なあ、のんちゃん。のんちゃん、ちょっと来て。証言して。俺、デートの時とかさ、のんちゃんといる時さ、のんちゃんに金出させないよね。ほら。なあ、のんちゃん、今まで何をおごってもらったか全部言え。
マックと。ダメ。え？いや全部言え。あとピザと。何ピザってイタリアンだよな。ピザーラ。あイタリアン。そうそうそう。イタリアン。うん。言えよどんどん。あと、うん、ミラノフードリア。なつ。イタリアン。イタリアン。うん、もういいわ下がれ。うん、ちょっと教育しとくわ。はい、こんにちは。ヒロさん、俺リスワンふわっち始めたから10ヶ月連続で撮ってるけど、それを俺に言うの？リスワン論を俺に言うの？俺別にリスワン撮ってるけど10ヶ月連続で。撮れてる人に言うのはおかしくない？撮れてない人に言うんだったらわかるけど、1ヶ月も逃してないですよ。ああ、河川工事機ね。芸人っていうかね、まあね、配信者なんかそんなもんでしょ別に。うん、工事機には変わんねえよ。だったら見んなよリーラら、うん、だったらお前なんで俺の放送見てんの？気分悪いんだろ、見なきゃいいじゃん。あ、ありがとう。アキラさん風船ありがとう。初アイテムありがとう。分かってるね、意見を言うときはアイテム、基本の木だね。基本の木読み上げられるから。アキラッパと合わねえよ、何回言わせんのよ。あ、ありがとう。デジルさんバーガーありがとう。いや、見に来なくていいよ。改善してくれないかなじゃなくて。別に困ってないから、リーララ。リーララ、困ってないから。お前に見ろってお願いした、俺。だ、文句があるんだったら金払えっつってんの。改善してくれないかなじゃねえよ。だから泥棒だっつってんの。
ポンさんになってから言えよ。初アイテムありがとう。ニコロックさん、ありがとね。お前ブロックな。フォロー入れてないやつブロック入れっから。よろしく。フォローしといてね。フォローしてなくて、俺の機嫌悪いときは全員ブロック入れっから。ブロック入れられたくなかったらフォローしといて。別に何言ってもいいけど。よろしくね。言ったかんね。忠告したかんね。俺は忠告したかんね。フォローしてないで、グダグダ言ってるやつ、文句言ってるやつ、アイテム投げてないやつ。フォローしてないと、俺に、アイテム投げたかどうか判断できないから、俺は。そこんとこよろしく。じゃあ石のスタイルは30分間黙ると、で喋ってほしかったら花火投げろ、そういうスタイルだから。風船9個ありがとう。カツオてめえ黙れ。うちの花火師なめんな。黙れお前。お前が投げろ。グダグダ言ってんならてめえがまず投げろ。投げもしねえやつが他人に強要すんじゃねえよ。なあ。おめえが投げろって話だろ。お前が投げてから言え。カツオ。お前が投げるんだよ、カモンじゃなくて。できもしねえんだったら黙ってろ。風船ありがとう。おいライパチありがとう。風船ありがとう。アイテムタイムの時間です。2分間音楽流します。アイテムよろしくお願いします。それでは、アイテムタイムスタートです。よろしくでーす。ウェイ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 。マキル、パフェありがとう。パフェありがとう。ニャコケピー、ありがとう。金魚すくいありがとう。風船10個ありがとう。マイシャン、風船10個ありがとう。主戦度だよ。ライパチ、風船ありがとう。はい、ノンさんバーガーありがとう。ネズミさん、風船5個プレゼントありがとうございます。はい、タンタン、風船7個ありがとう。ウェイウェイ。主戦度で何が悪いんだよ。ドラえもん、ラムネありがとう。アイテムありがとう。特命さん、ラムネ5個ありがとう。ありがとうございます。主戦度で何が悪いんだよな。世の中金だろ。口を出す前にまず金を出せって話よ。ありがとう、シーバさん。シーバさん、ありがとう。ハート5個ありがとう。いいね。
いいね。バーガーありがとう、のぶたさん。のぶたさん、バーガーありがとう。ボンちゃん、ハート5個、ハートありがとう。はい、お経の CD、主戦度っても、ガチの主戦度は配信者にならないよね。ストイックだと思う。ありがとう、ハートありがとう。ミコロクさんバーガーありがとう。大将お前黙ってろ。ご覧の番組はアイテムを提供して、アイテムをくれているリスナーさんの提供でお送りしております。楽しんでいってください。プチさん風船100個ありがとう。金ねえやつは黙って見てろな。金ないやつは黙って見てろ。アイテム出さないやつに発言権なんかねえんだよ。しまちゃんありがとう。あー、オッケーオッケー、名前あげてブロックね。オッケーオッケー。花火ありがとう。はい、こんにちは、プッさん。老後まで贅沢なく普通に生きられるだけで、世帯年収1600万が必要な地獄の時代に主戦度にならなかったら辛いことになるよ。頭いいね。タンタン風船9個ありがとう。ロックオンね。ロックオンやるよ。じゃあワドの話を暴露って何？あいつが俺の秘密握ってるわけねえじゃん。あいつが俺の秘密握ってるような情報通だと思う。暴露じゃなくて俺の再放送枠だろ。やってろよ再放送。深夜番組じゃねえんだから。だから数字取れねえんだよ。おい、まるさん、バカ10個ありがとう。いや、見るもんないだけでしょ。俺は大手じゃないよ。俺は大手じゃないよ。中堅だよ。ここにいるアンチも和道さんの仕込みなら素晴らしい。この間ウイルス対策ソフトの教授がウイルス作ってたとかニュースあった。いいんじゃないの、別に名前出したきゃ出せば。面白くなかったらリスナーが維持できないのは確かなわけだ。面白い放送やってたら別に人の名前出さなくてもね、普通に人集まってくるし、人の名前に頼ってやるのかどうかは格の問題だから。それはみんな各々が決めることでしょう。自分で考えて自分でやるんだよ、頭使って。
配信者なんだから。まあでもミュウツーと俺が対等だと誰も思ってないでしょ、うん、いや俺はヒゲあった方がいいと思ってるけど。そうだよ、アルさんの言う通りだよ。アンチ体制すごい。仕込みなら話は別。仕込みって何よ。この人数仕込めると思う？お経の CD さん1日10時間ぐらい配信やってて、俺が今アンチコメント打ってよってお願いするの、リスナーさんに。できると思う？まあまあいいんじゃん別に。止めることなんかできないかんね。俺もだって配信やってるわけじゃん、配信者のわけだから、話題に出されてもしょうがないよね。俺も人の話題出すわけじゃん、うん、ドルさんの名前も金梅さんの名前もちゃんめんもゆいがさんもいろんな人の名前出るわけだからしょうがないよね、うんうん、あー肌ありがとうね。いや分かってるよ、冗談なの。お久しぶりです。うーん、な、何さん、駒田さんって読むの、駒田さんお久しぶりです。うん、あることないこと言ってるから、だからリスナーさんが判断すればいいじゃん。うん、波平に怒られちゃったよ。キリオンさんこんにちは。だから鮫島さんが言うならわかるよ、先輩なわけだからさ、数字も実績もキャリアも全部持ってるわけでしょ、俺よりも。だから俺より俺の人上の人がさ俺にダメだよって言うなら説得力あるけど、俺より過疎だったりリスワンも取れてないとか相手も投げられない人が何言ってもさ、まあ何言ってんだこいつって思われるだけだよね、普通の感覚で言ったら。誰も相手にしてくんないよ。で石川紀之さんとか俺の名前なんか出さないよ、紀之さんクラスになったら。もう格下なわけじゃん。紀之さんにディスられたら一丁前だと思うよ。石川紀之にワードダメだなって言われるようになって一丁前だと思うよ、うん、ああそうなの、へえマジで嘘でしょ、出さないと思うよ。のりゆきさんが俺のイベントなんて把握してるわけないじゃん、絡みもないし。のりゆきさんは俺の放送見ないと思うよ。へえ、みどりさんって来るもの拒まずじゃなくて拒みまくってんだけど、ヒロさんにわかすぎるでしょ。みどりさん絡む人めちゃめちゃ選ぶタイプだけど、拒みまくってるでしょ。どこ情報だよ、ほんとにわかにも程あるわ。じゃあ見てくれてたんだ放送、すげえな、それすごいね。いや気づかなかった、ロムってたのかな。まあ閲覧ね1204時間枠でずっと1200だったもんね、アクティブね。その中にのりゆきさんいたんだ。
ていうか俺の名前を知ってたんだっていう。まあまあ知ってるか、捨て頃で挨拶してるもんだ。さすがに名前知らねえは無理があるか。いや、ありがたいよね。あ、なんか聞いてみたけどみたいな感じか。いや、それでもありがたいよ。意見するならアイテム投げろっつうの、おめえに言ってんだよカツオバカが。お前に言ってるんだよ。言いたいことあるなら読み上げてほしいんだったらアイテム投げろバカが。話聞いてねえなこいつ。おい、まこやん、風船ありがとう。囲いなんていねえよ、俺の放送に。空気読め。囲いなんかいねえよ。囲いがいる放送に見えるかよ。32歳の眉毛がねえ、ひげもねえ、頭は真っ赤。いつも同じ T シャツ着てる。そんなやつ誰が囲うんだよ。考えろ。キレノジーバーガーありがとう。じゃあ試しにミュウツーに言ってみりゃいいじゃん。タイトル俺と関連させないで話題で自分でピンでやってみろよって。100人も来ねえよ。俺と関係ないタイトルでミュウツーの放送でやってみろよ。100人来んのかな。風船ロックありがとう。囲うわけねえよな。動物園だよ動物園。何回言ってもわかんねえかんな。まあいいんじゃない、持ちつ持たれつだから。そうだよ、あるのは47歳のババアだけだよ。可愛いババアがいるんだよ俺には。羨ましいだろう。おい達彦は雑、お疲れい。今で面白いよ。一個ありがとう。ハートありがとね。おい、ワザツー、メグ。のんちゃん、かわいいと思うよ。
のんちゃんファン多いからね。のんちゃん可愛いよね。マスコット的な可愛さあるよね。ねえのんちゃん。のんちゃんマスコットだもんね。っていうか俺何回見ても思うんだけど、マイク・タイソンのファイトスタイルかっこよすぎるよね。俺ボクシングその どの選手見てもマイク・タイソンのかっこよさ際立ってるっつうかさ、すごくない？マイク・タイソン、そうなんつうんだろう、このウィービングもこの辺まで行くじゃん。この辺がさすごい速さで行くんだよ。でどの方向からもこっからでもいけるし、すごいんだよね。全部フック系なんだよね。フックアッパー系って。そうすごいよね。あれ足腰どうなってんだろう。この辺まで曲がるんだよね。あれかっこいいんだよな。マイク・タイソンの、タイソン見ててすごいよね。格闘技よりもボクシングの方が好きだね俺は。総合格闘技とか全然見ないし、 K1 はまあ世代だから見てたけど、ボクシングすごい好きで、特に一番好きなのはマイク・タイソンなのね。あれどうなってんだみたいな。だからドレさんに教わったんだけど、マイク・タイソンのスタイルってデンプシーロールの変化系らしいの。そのデンプシーロールってさ、こうビービングしながら頭振ってフックの連打じゃん。でそれを縦回転も応用したのがタイソンの戦い方。そうあれはだからデンプシーロールの進化系がタイソンのスタイルなんだって。で常にそのま、なんていうの、なんだろう、デンプシーロールだけで戦ってる状態、すごいよね。映画俳優してんの今、なんかジャッキー・チェンみたいなのと絡んでたよね。ジェットリーかな。すげえ好き、タイソンのスタイル。日本人だと長谷川穂積が好きかな。天才だなと思って見ててすごい感動する。あと畠山好きだったね。はい、ワードつく。だいぶできてきた。在庫がだいぶできてきたよ、ほら。在庫大量に抱えてるから。だいぶできたね。なんかメイウェザーがまた誰かとやんの？いいよな、アメリカのボクサーって1回のさヘビー級の試合50億とかでしょ。すごいよね、儲け方がえげつないよね。1試合50億ってどんな世界だよな。
何がどうなったらそうなるんだよ。全然理解できねえよ。いや、ミュウツーバンになると思うよ。リスナーさんからの通報で。なんか俺のミラー放送やりまくってんでしょ。ふわっちはミラー放送バンになるから、余裕でバンになると思うよ。今後。風船ありがとう、大地さん。ああ、通報してきて、みんな。和道の放送音声ミラーしてるんでって、無許可でって、バンでお願いしますって。この人数で通報したら一瞬でバンになるから。いいよ、醤油さん通報しちゃって。そうそう、ジャック・デンプシーがね、もともとジャック・デンプシー背が低くてヘビー級でどうやって対抗しようかっつって、ウィービングしながらフックね。通報誘導って、通報誘導は普通でしょ。俺が被害者なんだから当たり前じゃん。俺が被害受けてんだから。規約違反やってるのはミュウツーでしょ。いや、バンでしょ、こんだけ人数。あ、じゃあ俺通報するよ。はい、皆さん、これコピペでいいです。これでお願いします。はい、
通報よろしくお願いします、通報誘導じゃなくてミラー配信をしてるのが悪いんだから、はい、通報お願いします、嵐誘導じゃないです。まあ見てなよ、もうミラー放送やったらバンになるのは目に見えてるから。ここが嵐誘導の運営さんが判断するよ、それは。悪いことをやって通報誘導っていう規約がないから、そもそも被害に遭ったから通報してくださいってお願いしてるんだよ。規約違反をしてるのはどっちか普通にジャッジしたら分かるでしょ、運営さんは。あ、俺通報したよ。嵐誘導で向こう通報誘導ある。嵐誘導で通報されてバンになった人見たことないんだけど。何嵐誘導って。ミュウツーそろそろ A 版になると思うよ。大ちゃんありがとう。わかめさんいらっしゃい。あ、とこさんありがとう。はい、こんにちは。あ、まあポイントは没収だろうね、 A 版なら。そう、え、あのニコ生だよ、それはコメント誘導ね。通報誘導じゃなくてコメント誘導が違反なの。誰々のところにコメント書いてこいっていうのが違反なのよ。いや、版は通報数だから、通報が何件あったかでふわっちの運営さんが対処する。いや、不快に思ってる人がこれだけいますよっていう。数が多ければ多いほどバンになる確率は高い。
あ、いや、俺打ったよ。俺通報してるよ。ミラー配信で迷惑してるんでって。花火止まってるぞ。和道さんに恥かかせるなよ。あ、そういう言い方いいね。それならカツオ全然いいわ。それはポイント高いよ、カツオ。その言い方は。和道さんに恥かかせんなよって。関係あります。ふわっちの俺の放送なんで。恥はもう書きまくったらしい、あ、風船ありがとうね、大ちゃん。いやいや、気持ちが嬉しいっすよ。ありがとう。謝らないで。アイテムしてくれてるのが正解なんだから。謝らないで。お金投げる人ほど謝るからね。お金投げる人は多少横柄でいいんだよ。あ、ニコ生っぽくなって、てかニコ生だよね、今のふわっちって。ニコ生を完全に制したよね。タンタン風船ハンコありがとう。アイテム投げる人ほど横柄になっていいんだよ。アイテム投げないゴミカスは黙って見てろっていう。手切らないよ。フリーいらないから、コピちゃん。全然いいよ。
アイテム投げてる人はね、アイテム投げてる人が多少横柄になっていいでしょう。スポンサーなんだから。あ、おかえりライパチ、おかえり。風船ありがとう、プレゼント。おかえり、ミリカ。タバコ？タバコはね、アメスピのメンソールライトだね。アメスピ。アメリカンスピリットだよ。いいね、そういうのいいね。和道さん安くないんだぞってだんだんキャラ固まってきたな。カツオが、カツオが俺の扱い方を分かってきたね、うん、和道さんに恥かかせるなよって、和道さん安くないんだぞっつって、だんだんファンチに変わってきた。一日1箱を超えるぐらいになってきたかな。ちょっと増えてきたね。ちょっとカツオが面白いな。全力でブロックされないで煽っていくっていう、なんか進化を遂げたんだけど、カツオがこの枠で。しかもなんか何が面白いってさ、カツオとさ、カツオとさ、タンタン、タンタンが波平のサムネなんだけど、なんかやりとりを始めて、家族会議、そのうちマスオさんとかさ、俺の放送サザエさん一家になっちゃうぞ、このままだと。なんかブロリー軍団みたいになりそうで嫌なんだけど。なんかサザエさんとかどうする、それサムネが変わってさ、みんなサザエさん一家になって大変ですーっつって和道さん花火上がんないで大変ですーっつっていいそのーっつってなるでしょ。隣のなんか作家目指してる人いるじゃん、近所のシャブ打ってるでしょサザエさんのさ、昔の描写で、あのヒロポン普通に打ってる描写があるからね、うん、お船さんいるっけ。あ、そうなんだ、お船もいるんだ。ほんとしょうもねえよ。ブロリー軍団のあのく、あの攻撃すごかったよね。うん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 っつってだってさ、俺ちゃんまを撤退させた、あんな方法があったのかって、画期的だったもんね。あの全部うんうんでコメント欄埋めて雑談させないっていうブロリー軍団すげえよな。あれ、なんか来た、何これ、誰、イクラちゃんイクラちゃんいらっしゃい、うん、風船ありがとう。カツオがなんか頭角を現し始めた。
なんか増えてきてる。とりあえず今カツオとイクラちゃんと波平がいるね。タンタン、せっかくのイクラが脳みそぶちまけてるだけになってるからな、そこは別に普通にイクラちゃんでよかったんじゃない。なんかマルコが来たんだけど、まさかのまさかここでマルコが来る。みんなぶっこんできた、ぶっこんできやがった、ぶっこんできたわ。サザエさんだっつってんのに、あの空気を読んでマルちゃんが来るってね。みんな集まってって、ちびまる子ちゃんが始まるよカオスだよカオス。いやちょっとねぶっこんできたよね、全力でブレていくっていうまとまりがない。ちゃんと振りに振りをやったのに振りに答えないっていう。花子さん来たよこんばんはっつってうん、花子さん来ちゃったよ。まあ、何なんだよお前ら。和藤さんの笑い方が野口さんみたいっつって、もういいよもういいからいいから日曜日だからね、日曜日で夏休みだからねお前だよ空気読めてねえのお前だよなんだっけこいつの名前。山田じゃなくて玉ねぎ、え、長澤くんだっけこれ家が燃えちゃったな、長澤くん。あ、家燃えたのこいつ、俺さちびまる子ちゃんのさ、結婚する話知ってる、のんちゃん。なんだっけ、すげえ感動する映画なんだけど、なんか近所のお姉さんが結婚する話があるんだよね。あ、知ってる。あの山の奥の薬屋さんっていう歌を歌いながら、うん、そしたらなんか鼻くそ丸めて豆人丹の歌が流行っちゃうっていう知ってる。鼻くそ丸めて豆人丹っていう歌が流行っちゃうの。すげえ丸ちゃんが感動する歌でさ、あの馬の歌いっぱい歌うんだけどね、あれ感動するんだよな。そんなのある。映画版のまるちゃんすげえ感動するんだよ。なんか1時間スペシャルだか映画だか忘れちゃったんだけど、近所のお姉さん、すげえ綺麗なお姉さん結婚する話で、まるちゃんが走りながら追っかけておめでとうっていう、うん イベントのために集金なんてしてません僕。てかそれ規約違反だから、何々やるからお金くださいっていうのは全部規約違反。何々やるんでアイテムくださいは規約違反です。皆さん覚えておいてね。だからそれをやったらバンになるの。旅をするから、アイテムくださいは、あとイベントやるからアイテムください、それも全部バン。あくまで今の放送に対する対価しかふわっちゃできない。あ、野口さんいらっしゃいあ、見たことある SGR さん、なんかあれ結構切なくていい話だったような。規約違反だよ、何々するからアイテムくださいは。みんな規約読んでなさすぎなんだよ。あくまでパフォーマンスをした対価でお金をもらうっていう手法しかない。あ、そうなんだ、同い年なんだ。
なんか俺らのさ1985年のテレビってさ、あの夏休みとか何やってた？俺大の大冒険毎回見てる気がするんだよね。うん、毎回俺が何かの名目でお金を集めてる話は聞いたことがないわ。俺やってないよね一回も。だって規約読んでるもん俺。和道さん負けるね。和道さんが何かの名目でお金集めてる話は聞いたことがない。俺規約守るから、うん、あ、まあそうだろうね。ダンスさんはそういうタイプだろうね。いや大の大冒険やったら流れてたんだよね。あ、ドラゴンボールのさ、俺あれが好きだった。ピッコロさんが耳引きちぎるやつ。ごはーんっつってピッて切って、ごはーん吹けーっつって口笛吹くんだよ。ピューピューっつって、で耳が最後ピンって生えてきて終わるの。ピッコロさん再生するの。ドラゴンボールスーパーって読むのかな、見てないね。あとなんだっけ、バーダック、バーダックじゃなくて悟空そっくりなやつとか、あとなんだっけ、メタルクーラーとかね。ヒゲ剃ったよ、口笛の。そうそうそう、メタルクーラーも面白かったね。ブロリーと悟空がボロボロにやられちゃうんだよね、メタルクーラー軍団。耳は、そう、耳は映画のやつだね。なんで耳を、あのナメック星人は口笛が苦手なのね。人間がガラスギーってやるのと同じように、口笛をやるとピッコロさん切れるっていうエピソードがあって、でご飯がよく口笛吹いてるんだけど、ピッコロさんがやめろってブチ切れて、でナメック星の敵だったので、ピッコロが耳引きちぎってブチッつって、でご飯口笛鳴らせっつって、でボロボロのご飯がピーピー吹いて、でそれでうわーやめろーっつって、でそこでなんか仕留めるんだよ。でなんかそのエンディング終わりのところで、ピッコロさんでも耳がなくなっちゃったよっつったら、大丈夫だっつってピンって耳が生えてきて、わらわらーですよ、もう弾幕ですよ。わらーっつって、うわーってわらわらーってなるんだよ、声わーって。クリリン毎回パ、そうそうそう、バイキンマンみたいに、それはお約束なんだよね、ドラゴンボールの映画をね。うわーっつって、そう、バイキンマンみたいに飛んでくる。そうそう、ていうかさ、 SGR さんさ、同い年ならさ、足立由美のレックスって映画良かったよね。俺これ毎回言うんだけど、角川映画なんだよ。角川映画で、あのなんだっけ、あの DVD とかビデオとか出さないのよ、版権の関係で。角川ってレックスってわかるよね、恐竜の、足立由美と恐竜の話。レックス見たいんだよね。どこにもねえんだよレックス。なんで角川 DVD 出さないんだろう。大ヒットしたアニメ全然知らないんだ。おい、ヒーローさん花火ありがとう、花火ありがとう、あざーす。レックスいいよね。あ、イクもそうなんだ。レックスいいよね。最後のエンディングも良かったよね。レックス恐竜物語だっけ。レックスめっちゃ可愛かったし、足立由美演技ずば抜けてたかんな。若葉の頃いいね、若葉の頃良かったね。沖縄恵めちゃめちゃ可愛かったよね。だ、池袋ウエストゲートパークで俺はドラマが終わったと思ってる。池袋ウエストゲートパークはドラマの集大成であって、日本のドラマの豪華さ、あの演者やばいよ今で言う、考えられない演者で、堤監督も良かったし、池袋ウエストゲートパークの演者、こんな人出てるんだっていうのがいっぱいいて、キングがかっこよすぎたよね。キングでおかしくなったんだよな、窪塚は。キャスト言うよ、永瀬が誠でしょ、加藤愛が光るでしょ、窪塚が高橋 G ボーイズで、ドーベルマン山井が、坂口健二、佐藤龍太、山下山ピーだよね。すごいよねこれ。坂井若菜でしょ、あと妻夫木聡、あと誰いる、渡辺謙、鬼太郎、すごいよね。阿部サダヲ、森下愛子、小雪、すげえなこれ。矢沢慎も出てたね、安藤優子、やばいよな配役が、うん、佐藤隆太はだからね、その後ルーキーズで、ルーキーズだっけ、やばいよねあれ、うん、
あ、マルコ見るので、はいはい、お疲れ。あれすごいよね。だって渡辺謙とか妻夫木がさ、脇役で出てくんだよ。ありえねえよ。しかもなんかアニメっぽい作りだったのが良かった。なんか堤監督がドラマ、あの頃良かったんだけど、なんだろう、アニメっぽい作りなんだよね、映像表現が。あれはすごい良かったね。なんかバカっぽいっていうか、ちょっとファッションっぽい感じで作ってて。俺なんだろう、あとね、世紀末の歌っていうドラマがめちゃめちゃ好きで、世紀末の歌すごい良かったね。山崎努さんが大好きなの。焼きそばって。着信音も懐かしいよね。てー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 って入ってたよね。ツーカーとかの、ね。ボーリングのストラップ欲しいもんな、未だに。GTO 見てたけど、GTO 漫画で読んでたし、そんなに好きな漫画じゃなかったね。反町とかでしょ？なんだっけ、あと、あれで結婚したもんね。反町と、あと、なんだっけ、松。池袋オープニングね、札を使ったっていうのすごいよね、あれで。札じゃないじゃん、普通だったら。あえての札だったのが良かった。松嶋菜々子か。だったら、魔女の条件の方が、松嶋菜々子、魔女の条件って、なんだっけ、タッキーと学生との恋愛のやつね。あれも流行ったよね。あとさ、美容師が増えたの、あれが原因だよね。なんだっけ、ビューティフルライフじゃなくて、なんだっけ、君、手をつないだら行ってみようってなんだっけ？ビーズの。あれの、常盤貴子が超可愛かった。車椅子の。キムタクと常盤貴子の恋愛なんだけど、キムタクは美容師で、常盤貴子は車椅子の女の子。ビューティフルライフで会ってたっけ？あれも流行ってさ、美容師増えたもんね。あれ、俺らの下の世代、みんな美容師になりたいっつってさ、なんか美容師がかっこいい仕事になったもんね、あそこから。あと TW が流行った。いや、ドラマ面白かったよな、昔は。ていうか、日本のドラマは金かかってて面白かったんだよね。予算もいっぱいあって。キムタクすごかったよね、実際。かっこよかったもんな、木村拓哉。なんかカリスマ性あったよね、キムタクは。俺でも中居君今でも見てて思うけどさ、もう見慣れてるけどさ、改めて見るとやっぱ顔立ち異常にイケメンだよね、中居君とか。おっさんでハゲてるけどさ、目がパッチリしてすっごい顔立ち。俺永瀬だから、池袋ウエストゲートパークエキストラで、メンバー生で見てんだよ、エキストラで行ったから。めちゃめちゃこの距離で永瀬見たけど、日本人の顔じゃないよ。彫りがめちゃめちゃ深くて。すげえかっこよかった。キッズウォーってなんだっけ？あれか。キッズウォー見てねえわ。キッズウォー、ザケンじゃねえだっけ。昼ドラだ。中居君目綺麗だよね。ウォーターボーイズは俺らの下の世代かな。マーマレードボーイとかだっけ？アニメとか、女の子。だけど気になる、昨日よりもずっと。あと、赤ずきんちゃちゃとか、女の子だと。ご近所物語じゃなくて、ご近所、金魚注意報とかね。ご近所物語とか。人間失格とかね。爽やか3組だ。なんか土曜日の学校の授業で見せられるよね、爽やか3組。内容一つも覚えてないけどね。内容とストーリーと配役と全部覚えてないの、爽やか3組だわ。
何だったっけ、爽やか3組何一つ覚えてない。あとコンピューターおばあちゃん好きだったな俺。コンピューターおばあちゃん、コンピューターおばあちゃん、イエイイエイ僕は大好きさ。コンピューターおばあちゃん新しかったよね。コンピューターおばあちゃんメロコアバンドで誰かやってほしいね。ねえ、この世代だったらわらわらってなるよね、コンピューターおばあちゃんはね。団子三兄弟とかもう年いきすぎてる。俺らはコンピューターおばあちゃんだから。やったらヘビーでコンピューターおばあちゃん流れてたよね。何だったんだろうあれ。なんかメッセージ性がすごいよね、コンピューターおばあちゃん。うん、あとなんだろう、やっぱりもうすげえ影響を及ぼしたのは池袋ウエストゲートパークだよね。あとまあエヴァンゲリオンをリアルタイムで見てたっていうね。ウホーゴルーガってなんだろう、わかんない。今の時代だと普通にコンピューター使うからね、おばあちゃんがね。iPhone 普通に操作できるからね。あの頃っておばあちゃんがコンピューター使うのは絶対ありえない設定だったんだもんね。だから歌になっちゃうぐらいだもんね。そうだよね、時代だよな。そうだよな、1990何年の歌だもんね。北斗、北斗、うん、当時の人間には早すぎた曲、当時の人類には言い方。姉ちゃん風船2個ありがとう。うん、ウゴウゴルーは分かんないな。あ、関西関東の違いもあるんだろうな多分。じゃあ3時間経ったんでアイテムタイムさせてください。よろしくです。アイテムタイムスタートです。のんちゃんバーガーありがとう。未完成人わかんない。リーいらっしゃい。マキルバーガー10個ありがとう。いやほい、いやはい、バーガーありがとう。バーガーバーガーバーガーバイス。ラムネプレゼントありがとう。ヒーローさんハート5個ありがとう。金魚すくい1個ありがとう。にゃこ、いやはい、いやはい。バーガープレゼントありがとう。 SJR ラムネでいやはい。コンピューターおばあちゃん、コンピューターおばあちゃん、イエイイエイ僕は大好きさ。風船ロッカーありがとう。ループさせるの忘れてた。イヤホイラムネでイヤホイ SGR ラムネ、ラムネでイヤホイSGR。 この音がかっこいいよね。この音楽好きだわ。あ、そうそう、ご覧の番組はアイテムをくださったリスナーさんの提供でお送りします。俺ね無意識で選んでたんだけど、おい SGR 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 やほい、やべ超楽しい。あのごめんね、テンション上がっちゃった。バーガープレゼントありがとう。あのさ、あの無意識に選んだ曲で今かけてるのと別の人、要はね作ってる人が一緒だったの。同じサイトで数万曲あるのに自分の好みの曲、あれこの人の音楽これかなっつったら似てて、無意識に選んでたんだけどこの人のこっちバージョンもあんの。似てるっしょ。うん、似てない。この人作曲者一緒なの。だからやっぱセンスなんだよね。真似しいよ。似てるっしょ。
要は使ってる楽器が違うんだよ。これはベースのストラップでドゥンドゥクデルデンデンデンみたいにやってんだけど、似てるっしょ、似てるっしょ。風船10個ありがとう。だから BGM どっちにしようかなって考えた時に気づいたんだよね。スラップバージョンか、この広角機動隊っぽいやつにするか。こっちもかっこいいよね。かっこいいわ。はい、ご覧の番組、アイテムをくださったリスナーさんの提供でお送りしております。作曲ってセンスだよね。かっこいいやつは何やってもかっこいいんだよ。いや、逃げるのも大事でしょ。勝てないときは逃げるんだよ。リレミト使ったかんない、昨日リレミトっつって。あとあれだ、大の大冒険のポップ、大の大冒険、あの頃のジャンプ最高だったよな。大の大冒険、ルローニケンシン、ドラゴンボール、幕張、あと何あった、アイズ、ヒカルの碁があったかな。すごかったよね、あの頃のジャンプは。すごかった本当に。悠々白書、スラムダンク、マジかって思うもんね。マジかって思うもん本当に。マジすごいよ。わあ、金魚すくいな、毎回負けるんだよな。金魚すくい、ふわっちの限定アイテムもらえるから欲しいんだよな。あの頃のジャンプは名作しかなかったかんな。すげえよな。あと何あったっけ。今ハンターハンターとワンピース以外読むのねえかんな、ジャンプ。はいよ、 SJR ありがとね、また来てね。金魚すくいはね、多分ね、うちのリスナー層はあんま興味ないと思うよ。多分投げてほしいけど投げてくんないと思う。300個ぐらい上がんない、多分勝てないもん。で、試しにやってみる、金魚すくい。みんな投げてくれる、金魚すくい。金魚すくい、じゃあみんな買ってきて。みんな金魚すくい買ってきて、金魚すくい。オッケー、金魚すくいパーティーやろう、金魚すくいパーティー。おい、ありがとう、ようこさん。解放、普通に放送やってるよ。大花火ありがとうございます。大花火ジャンジャンバリバリ、ジャンジャンバリバリ、ありがとう。大花火、解放と会ってはいないけど連絡は取り合ってるし、放送もやってるよ。金魚根が張るんだ。いや、でも金魚勝ちたいな。今のメンツだったら勝てるかもしんないから、もしよかったら金魚ちょうだい。みんな、タラレバ息子さんいらっしゃい、金魚をちょっと購入してください。今いるメンバーだったら勝てるかもしんないから頼む。うん、いや、みんな協力して。ちょっと1位にはふわっち限定アイテムもらえるから、ちょっと勝とう。金魚すくい、もうすぐ始まるから、10分間の間に金魚すくいナンバーワンのやつが、あのふわっち限定ハンドタオルもらえるから、ステッカーとハンドタオルかな。で、投げた人ももらえるから、投げた人もステッカーがもらえるはず、確かステッカーだったっけな。ちょっと待って、見てみるね。タオルだっけ。あ、金魚すくいスタートです、よろしく。金魚すくいよろしく。金魚すくい、金魚すくい、金魚すくい、ありがとう、マキル。じゃんじゃんバリバリ、金魚すくい、金魚すくい。
金魚すくいありがとうボン、金魚すくいありがとう、金魚すくいありがとうノン、金魚すくいありがとうノン、ヘイヘイヘイボン、ありがとう金魚すくい、金魚金魚 yeah 金魚金魚金魚くだ、あ金魚て結構高えな、金魚ごめんね高いね、ガンガン投げてください、金魚すくいナンバーワンを取っちゃえ取っちゃえ目指す300個金魚すくい頼むみんな、金魚すくい金魚すくい金魚バンバン投げてね、オリジナルグッズ作るからにゃこ金魚ありがとう、でアイテム配信者にはフェイスタオルとステッカー、見てる人にはステッカー、1位の人にね、見てる人にはみんなもだからバンバン投げたらステッカーもらえるから、金魚頼むぜ、にゃこ金魚ありがとう、金魚たくさんありがとう、金魚すくいガンガンバリバリ金魚すくい、今何個だ金魚、金魚15個、これだとまずい、もっと欲しい金魚が、金魚ありがとう、ようこ大花火かよ、大花火ありがとう、ここは金魚でしょようこさん、大花火か、花火師としてプライドがあるか、ありがとう金魚すくい、まいちゃんありがとう金魚すくい、マキルありがとう金魚、のんちゃんも金魚ありがとう、金魚すくい金魚すくい、イエー金魚すくい、イエイエー金魚すくい、イエイエー金魚すくい、イエイエーのんちゃん金魚ありがとう、イエーにゃこ金魚ありがとう、もっと来いもっと来い、金魚金魚金魚が欲しいよ、大ちゃん風船ありがとう、舞ちゃん金魚すくいありがとう、にゃこ金魚すくいありがとう、ランランバリバリポンタバーガーありがとう、大ちゃん風船ありがとう、にゃこ金魚すくいありがとう、のんちゃん金魚すくいありがとう、金魚すくい金魚すくい、マキルも金魚すくいありがとう、 Thank you イヤホイ、おいネズミちゃん風船ありがとう、ジャンジャンバリバリ金魚すくいガンガン来い、1位を取るぞみんなで、1位を取るぜ、来い来い来い金魚すくい、今何個、27個足りねえぜ、負ける金魚すくいありがとう、来い来い来い、1位取るぞ1位取るぞみんな、1位取るぞ、金魚すくい頼むぞ、金魚すくい頼む、力を貸してくれ、金魚すくい金魚すくい、フワッチャーとしてアイテム欲しいよ、俺もフワッチ限定アイテム欲しいよ、初の限定アイテムだよ、金魚すくいありがとう、マキル俺にハンドタオルくれ、マイちゃん金魚すくいありがとう、金魚すくい100発来い100発来い、金魚すくい100発来い、ミースケ金魚すくいありがとう、時間がねえぞ、はい進撃の富を久しぶり、風船ありがとう、いやはいいえい金魚すくい、さあいけるか、みすけ金魚すくいありがとう、ガンガン金魚すくいください、1位取るぜみんなで、1番取ろうぜ、金魚すくいありがとう、解放風船ありがとう、ノン金魚すくいありがとう、もっと来いもっと来い、乗ってくぜ、今34個だよ、1位取らないとダメだよ、1位以外もらえないから、金魚すくいありがとう、金魚すくい金魚すくいガンガン来い、みーすけ金魚すくいありがとう、ネズミさん風船ありがとう、イエイエイ金魚すくい、300いかないと、300金魚すくい爆投げお願いします、イエイ金魚すくい、こいこい風船ありがとう、ブドウ糖先輩風船ありがとう、ミースキ金魚すくいありがとう、 Thank you、 いやーこれは厳しいか、頑張るぜみんなで力合わせようぜ、金魚すくい金魚すくい金魚すくい、
あーおい、どうなってるどうなってる、金魚すくい36個で止まっちゃったぜ。頼むよみんな、金魚すくい金魚すくい。金魚すくいありがとうみーすけ。金魚すくいふみさん、金魚すくいありがとう、ありがとう、へいへい。金魚すくい1位取ろうぜみんな、金魚すくい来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 い、金魚すくい来い、ラストスパート行こうぜ、金魚すくい1位取るぞみんな、みんな頼む力貸してくれ、金魚すくい行こう、金魚すくい1位取るぞ、ぶっちぎろうぜ、ふわっちのアイテム取ろうぜ、金魚すくい金魚すくい、ヘイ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 、金魚すくい金魚すくい。のんちゃんお茶ちょうだい、金魚すくいのんさんありがとう、金魚すくいありがとう、金魚すくい金魚すくい1位取れるかもよこれ、1位取れるかも、頑張っていこう頑張っていこう、本気出そう本気、いけるよいけるよこのペースだったら、まだ時間あるよまだ時間あるよ、残り時間あと何分、え、ありがとう、金魚すくい行こうぜ、頼むみんな力貸してくれ、勝てる勝てる、ありがとねみんな、金魚すくい頼む、おっしゃ来たー来たー、ありがとうございます、30個グレート金魚すくい、グレート金魚すくい、はい、来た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 、ありがとうグレートグレート、すげえ30発グレート金魚すくい、来た来た、勝てる勝てる勝てる、みんなパチパチ、いけるいける、取ろう取ろう取ろう、この流れでいこう、この流れでいこう、ラムネありがとうまいちゃん、いけるいけるいけるよいけるよ、みんないけるいける、一個ずつみんなの力でみんなで取ろう、やったぜみんなで取ろうぜ、金魚すくいこの流れでいこう、ここで決めよう、ここで決めよう、金魚すくい、金魚が今何発、金魚あと何発、時間がない、69発、今金魚69発、金魚すくいありがとう、ゆうきさんありがとう、ありがとう、あと2分あと2分、金魚すくい70個、あと30発で100、あと30発で100、あと30発あと30発あと30発、わっ、ぶっちぎりで勝とう、ぶっちぎりで行こう行こう、旅団解散でーす、クミタンワタツ、金魚すくい頼みます、あと2分です、金魚すくいよろしくお願いします、金魚すくい金魚すくい、あー勝てるかな、いやーもうちょい欲しい、もうちょい欲しい、金魚すくい頼む頼む、ゴミクズイヤホイ、おいサクトラお疲れ、金魚すくいよろしく頼む、モグリン力貸してくれ、ありがとね、匿名グレート金魚すくいありがとね、みんな金魚すくいよろしく、イリア、イオリン、こんにちは、いいやいいやいいや、ほい金魚すくい、もう時間がない、あと1分か、勝てるか、70個、もうちょいもうちょい、今日無理か、いや勝ちたい、1回取ったらもう確定だから、1回1位取りたい、1回1位取りたい、頼むみんな頼む、あー終わりました、え、66個、え、66個マジか、どうなるかね、1位取れるか、66個でしたって、66個だって、66個、金魚すくいアイテム集結、頼む頼む、1位何位かな、
頼む、お願いします。金魚すくい1位取ったら、1位取ったらあのあれです、匿名カウントされますよ。66個入ってるよ。いやどうだろう、1位取れるかな。頼む、ドキドキだね。このイベントありだよね、なんか全員でバトルみたいなね。ふわっちの新しいイベントなんだけど、匿名だと反映されるよ。されてる、今されてる。匿名さんの30発カウントに入ってる。ただその多分匿名さんにプレゼントがいかないだけなんだよ。そう、時間外に投げた方が4つあるってこと。あ、遅いよ。 UFO デスマッチダメだよ、今投げたのダメだよ。え、ちょっと待って、いや60、え、ちょっと待って待って待って、なあ、ニャコに負けたよ、ニャコに負けた。え、え、ちょっと待って、今回金魚、いや、おい、来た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 、1位だ、みんなやったー、1位取ったよ。遅かった、でも1位取った、1位取った、やった、ニャコありがとう。1位はニャコ、ニャコにもプレゼント入るよ。やった、優勝者和道さんです、だって。やった、ありがとうありがとう、優勝和道だって、ほら優勝和道さんです、だって。やった、ありがとう、やったありがとう、みんなありがとう、柴さんもありがとう、ニャコもプレゼントされるよ、ステッカー。いやー、おめでとうおめでとう、ニャコありがとう、みんなありがとう、来た来た来た、やった、みんな、これ良くない？平均300個とかなんだよ。うまくライバルいなかったんだ。やった、超嬉しい、ありがとう、みんなありがとうございます。いやいや、リュウホデスマスありがとう、みんなありがとう。ここに飾ろうね、ふわっちから送られてくんの。これでさ、ふわっちと何の関係もないハンドタオルだったら笑うよねなんかなんだかわかんない無地のハンドタオルじゃないよね、多分ふわっちのハンドタオルだよね、オリジナル商品って書いてあるから。これでさ、なんかくだらないアイテムだったら俺怒るぜ。ありがとうございます皆さん。交通チャンチ枠にも流れるからね、多分今ミュウツーのところでグヌヌってなってるだろうねやった、ありがとう、ニャコさんもおめでとうございます。これどうやったら送られてくるんだろう、ありがとう、飾ってみせるわ、もちろんもちろん、うん、頑張ります。リホデスマスもありがとう、金魚すくい行けいこう。匿名さん30個投げてたからさ、匿名さんが実名でちゃんと投げてさ、匿名さんにもステッカーもらえたのにね匿名さんがあの30個投げたじゃん、匿名さんが投げなかったらニャコじゃなかったんだよウケるよね。ありがとう、おめでとう、風船10個ありがとう。いやー嬉しいわこれ、ありがとう、みんな協力してくれてありがとうございます。あー、めっちゃ嬉しい。やっぱさ、ふわっち限定アイテムは全部取りたいっていうのがあるの、その値段とかじゃなくて、ふわっちをずっとやって愛してるわけじゃん。はい、初見さんよろしく。あ、富尾ありがとね、風船。だからさ、ふわっちのアイテム取りたいっていう、リスワンも取りたいじゃん、やっぱ。マンスリーもだんだん上位になってきたしさ、すげえ嬉しいわ、飾るわ、記念に。いやー嬉しいなー、よかった、めっちゃ嬉しいわ。ねえ、今回運が良かったね。多分その有名なクラインとかがいなかったんだよ。うん。匿名は運営？違うよ。匿名運営じゃんよ、いっちゃん。配信者なんだから。あの、俺は見れてるから、誰が投げてるのか。あの、運営じゃないですよ。あの、ちゃんとリスナーさんが匿名で投げられる機能があるの。だから、この中にいますよ。あの、投げてくれた人は。だから、匿名で投げてるから誰って言えないけど。いや、ありがとう、みんな。いや、めっちゃ嬉しいわ。金魚すくい手に入ったわ。でも、やだな。32歳のさ、おっさんがさ、ハンドタオル欲しくてはしゃいでんだよ。地獄絵図でしょみんなどう思う？32歳のおっさんがハンドタオルが欲しくてこんだけはしゃぐんだよ。もう地獄だよ、地獄。うん。魑魅魍魎の世界でしょ。眉毛ないおっさんがさ、ハンドタオルっつって、うん、いやもう子供だよね、キッズだよキッズ。うん、かわいいっつって。うん、すごいよね、
いや、うん、俺分かってるよ。誰が投げたか分かってるよ。俺だって誰が投げたか見れるんだもん、パソコンの場合、いつだ。だから投げてるよ、誰かが。誰かは言わないけど。うん。その、証拠が見れる画面があるの。かわいい。うん。ありがとうね、みんな、高額アイテム。ありがとうございます。な、パフェより安いのかな？パフェが300いくらだもんね。だから、結構値段張りますよ。いや、よかった。よかった。おい、まじまさん久しぶりっす。お疲れっす。バカありがとう。いやー嬉しいっすね。昨日なんか200個、俺300個とか見たね。もうだから運が良かったんだよね、多分。ライバルがいない時間帯で。俺ね、ちょっとライバル感じてたんだけど、今日なら取れると思ったの。今日なら取れると思って。まいちゃんありがとう、ラムネ。ありがとう。いやー嬉しかった。よかった。ありがとう、みんな。いやー嬉しいわ。ハンドタオル大事に、大事に飾ろう。リスナーさんからもらったハンドタオル。まあ初だよね、この限定アイテムって。多分。俺が知ってる限りだと初めてなんだよね。なんかさ、ツイキャスとか、なんかぬいぐるみとかプレゼントとかやってるから羨ましかったんだよね。俺も欲しいなーとか思ってて。でもツイキャスでは過疎だからさ、なかなかもらえないんだよ。やってよかったね。リーさんありがとう。うん、トライしてよかったわ。いや、嬉しいわ。ツイキャスのクッションとか欲しいよね。あれ、販売すればいいのに。普通に買いたい人いっぱいいると思うよ。ていうか、ツイキャスはあんだけでかくなったんだから、カフェとかオープンすべきだと思うんだよね。原宿とかに。なんかツイキャスが集ま、ツイキャス主が集まるバーみたいな。ニコ生の運営もなんだかんだ儲かってるからね、あそこ。うまい。そう、ちえみさんが一人で9個投げてくれたから1000円近く投げてくれた。さっき匿名さんが30個投げたのが多分決め手だと思うんだけど。いやー超ありがてえ。ありがとね、みんな、ほんと。やっぱこういう時にね、愛されてるなってほんと実感するよ、ほんと。俺はアイテム投げられることで、みんなに愛されてることを実感するクズ野郎だから。そう、アイテムでしか気づけないクソ野郎だよ。あー超嬉しい。1位だぜ。やっぱ1番取るっていいね。どれさんに自慢しよう。え、持ってないんすかって。え、ハンドタオル持ってないんすかって嫌がらせしよう、ドレさんに。ドレさんに、ドレさんと飯食う時とかハンドタオルそれ使おう、こうやって熱いっすねーっつって、あれ持ってないんすかって。それよくない？なんか何年汗もかいてないのに、いやーっつってハンドタオルをこうやって出して、熱いっすねーって、ドレさんも拭きますよって、汗かいてますよって、やろうぜハンドタオルで。ドレさん、ドレさんこういうの苦手だから。はい、ラムネさんありがとう。え、サンプルタオルってどこで見れんの？え、アルさんどこで見れんの？サンプルタオルってどこで見れんの？え、俺物知りたいんだけど、どこで見れんの？え、どこにある？サンプルのタオル、オリジナルグッズプレゼント。え、どこにも書いてないけど。え、どこに書いてあんのそれ？え、え、どこどこどこ、サンプル見れんの？え、どこだろう。フェイスタオルって書いてあるよね。え、どこだ。え、どこ。ふわっちタオルで検索したら出てきた。嘘、マジで。タオル、おめでとう。大ちゃんありがとう、風船。あ、第4弾なんだ。あ、あ、結構いいよ、いいよ、いいよ。結構いいよ。ステッカー、え、ステッカー3枚ももらえるんだ。見えた、見えた。これだ。これだ、サンプルタオル。これ良くない？え、これめっちゃ思ってたより全然いいんだけど。これいいじゃん。
こう横型のバーンって、これいいね。え、これめちゃめちゃいいじゃん。これサンプルって、え、これめっちゃいいじゃん。あ、やった、飾ろう、うん、飾るわ。え、めっちゃいいね、出てきたわ、かわいいね。なんか俺もっとこんくらいの正方形のハンドタオルだと思ってたら、香川さんのやつみたいな結構でかいタオルだったんだ。いいね。あー、ありがとう。うわ、超嬉しい。うわ、超嬉しいわ。やった。やったぜ。他にもなんかあったのかな？これ第5弾なのかな？第4弾。第3弾の前のやつは、カニとかエビとか美味しいものが送られるやつで、第2弾は、なんか神戸牛とかケーキとかが送られて、第1弾は、対象者を拡大？あ、マンスリーランキングが100名まで倍になるっていう、50位までしか映らないのが100人までになるっていう期間限定。第4弾らしいイベント。ただオリジナルグッズは初めてだって。超いいな。よかったじゃん。ニャコも撮ったんでしょ？これニャコにはステッカー来るよ、多分。いや、やったぜ。やったぜ、ベイベー。いいね。ありがとうございます。ステッカーいいよね。花火のステッカーとハートのステッカーとふわっちのロゴの3つのステッカーでしょ、多分。どれに自慢しよう、うん、タオル巻いてどれさんに会いに行こう。いや、超嬉しいな。こういうのいいよね。なんかリスナーが喜ぶ企画いいよね。おー、知らんけどいらっしゃい。元気だよ。風船ありがとう。アイテムありがとう。ステッカー作るの大変だな、これ。いや、もう1位取っちゃったから、ミシェル。マイケルか。マイケルね。ん？ミシェルか。ミシェルね。もう、参加権がない。次から俺には。要は、まだイベント続くんだけど、1位を1回でも取ったらもう参加権がないの、このイベントには。いやー、超嬉しいわ。ただステッカー切るおじさんだったのに今日。俺徐々に筋力ついてる、嬉しいわ。あー、筋力全然、あれだよ、おっちゃんになっても全然つくよ、筋トレやってたら。だって松本人志とかそうじゃん、30、40とかで鍛え始めて、ムキムキだからね今。全然できるよ。前回取れなかったかな、3位とかだったかな。新しいギター欲しいな。おすすめのギターある？レスポール欲しいな。置くとこがありません。え？置くとこがありません。そうなんだよね。ギターやりてえな。足踏み込む器具で、あ、そうなんだ。
ずれてんな。ずれてるね。もうね、これ安いギターだからチューニングはねバカなんだよね、ほんとすぐずれるんだよ。あ、バカマンありがとう。チューニングがすぐバカになるんだよね。ギターいいよね、シンプルですごい可愛いよね。アプリで今チューニングできるすごいよね。ギターいいよね。上手くなりたいね。よいしょ。てか、あの新しいギター欲しい。ベックのなんだっけ、伝説のギター、ルシールだっけ。ルシールってあれだよね、あのなんか有名な黒人が使ってたギターだよね。バンド全然やりたいっすね。ボーカルやりたいんだよね、ギターボーカルやりたい。もともとドラムだったから、うん、そう。てかね、コウヤがね意外とギター弾けるんだよね。コウヤがギターできるんだよ。だから配信者だけ集めてバンド結成するって面白いと思うんだよね。あ、そっか、 BB キングか。なんかそのライブハウスで火事になって BB キングはその火事の中取り返しに行くんだよね。でその火事になった原因がルシールっていう女の人が原因でその火事になったんだよね。よだれ鳥の歌何ですね。
のんちゃんダンスうめえかんな。のんちゃんバレエやってたんだよね、うん、のんちゃん体ぐにゃぐにゃなんだよ。だから三点倒立だっけ、三点倒立じゃなくて、Y 字バランスとかできるよ。ガオーガオー、いいでしょう。ひかりちゃんいらっしゃい。すごいよね。な、俺はレスポールのカスタム欲しいなとか思ってるけど、レスポールカスタム高いんだよな。あなたに会えてよかった、あなたには希望の匂いがする。クルーズのカスタム、街は今煙の中、あの鐘を鳴らすのはあなた、人は皆孤独の中、あの鐘を鳴らすのはあなた。ないです。ステッカーじゃなくて、あのステッカーの後ろを切ってるだけ。音が抜けるんだ。エピフォンのさ、こんなミニチュアおもちゃギターじゃ音がダメだよね、やっぱ。俺やっぱでもポール・リード・スミスが完璧すぎると思って、ポール・リード・スミスやばくない？はいはい、ステッカーぜひぜひ。よろしく。ポール・リード・スミスはさ、もう何でもこなせるっつうかさ、すげえギターだなとか思って。化け物だよね、あのギター。え、ふわっち全然全体的に人増えてるよ。ソロ弾く楽器だと思う。バッキングはおとなしい。そうっすか。結構音作り太い音出ない。そのバッキングでさ、そのアイバニーズとか比べたらまああれだけど、そのなんつうの、全体的なバランスを考えた時に万能って感じがするの。全然ポール、あ、まあ確かにバッキング、その7弦とかね、そのなんつうの、変形ギターみたいなのあるじゃん。ああいうなんかその太い音が出るのと比べると確かにそうだけど、その楽器単体として見るとすげえなと思って。マンタさんいらっしゃい。うん、万能性とバランスだから3ピースとかであれやられる、ミクスチャーとかやられるとすげえ安定感が出るっつうか、あれは恐ろしい楽器だよ。俺癖のあるギター好きだけどね。なんか日本がさ、そのなんだっけ、ギブソンのレスポール日本に工場があった時代があるんでしょ。その頃のレスポール弾いてみたいなとか思うけど。
テクは素晴らしい。なかなか中人食らわない。へえ。もうこのポンコツギターチューニングガンガン狂っていくし、サスティーンもダメだし、おもちゃだよほんと。多分スカスカの木なんだろうね。なんかベニヤみたいなさ。パル昼間放送やってなかった？俺いまだに思うんだけど、なんで電気信号のなんで木の鳴りが重要なのかいまだに分かんないんだよね。なんでなんだろう。え、サンサンって狂うの？安定してると思ってた。なんかおっさんでさ、なんか普通にギターが小うまいおじさんになりたいんだよね。なんかなんか普通にバカうまいとかプロになりたいとかじゃなくて、ちょろっとなんか弾けるおじさんになりたいの。ギブソンは狂うんだ。エピフォンだけど。ああ、そういうもんなんだね。フェンダーのジャガーも使ってたことあるけど、フェンダージャガーもよく狂ったよ。それでもここまで狂わなかったけど、フェンダーのジャガーはね、なんかよく狂ってたね。多分アームがいけないんだと思うけど。眉毛ないね。今日何曜日だ。日曜か。ショーキング多用するならフェンダーか。え、す、嘘？俺ショーキングってギブソンのイメージがあるんだけど、マジで？ショーキングってなんかスライドとか、なんかこのズルズルって滑らせるイメージがフェンダーで、ショーキングは俺ギブソンってイメージなんだけど。ギブソン使う人ウィンウィンやってない？ジャガーはショートスケールやから1ミリの動きに対して音程が大きく。へぇー。俺チョーキングがしたくてあのギブソン選んだんだけど、間違ってたってこと？マジで？ギブソンのヘッドチョーキング塗ってない？マジで？え、チョーキングするイメージなんだけど、ギブソンのプレイヤーって間違ってんの？マジかよ。俺の勝手なイメージだったんだ。え、超、でもな、ギブソン、レスポールのデザインかっこいいんだよな。あ、そうだったんだ。それはよくずれるわけだね。フェンダー買おうかな。え、でもなんかフェンダー嫌いなんだよな、なんか。え、何？フェンダーってチョーキング向いてんの？フェンダーはチョーキング向きなの？テレキャスとか。ストラトキャスターとか。ギブソンでチョーキングしないのか。風船ありがとう。
ストラトが無難、ジャズマスはかっこいいけど構造的にダメ、ブリッジが。おっていうかさ、俺なんでかわかんないけど、なんでチャーはムスタングなんだろうっていう。チャーはなん、ムスタングってダメじゃん。ジャガー、ムスタングって。なんでチャーはさ、ムスタングなのかね。チャーって確かムスタング使いだよね。ムスタングいいか。ショートスケールが好きなんだ。おなんだっけな、すげえなんか赤色のさ、すげえ珍しいギター使ってる人がいたんだよな。その音が独特で未だに忘れらんねえんだよ。先輩が使ってて、なんかあんまりさ有名じゃないギターのメーカー言ってもらえない？なんかその2が使うような40万ぐらいするギターなんだけど、赤色で形はストラトキャスターみたいな、あ、ストラトだっけな、テレキャスターみたいな形なんだけど、あれテレキャスターだっけ、ちょっと待って、なんか無名のメーカーわかる、なんか2が使うようなテレキャスター、シャンドラ、グレッジだ、グレッジ、グレッジのギターかな、あ、グレッジじゃない、グレッジはホワイトファルコンとかでしょ。なんかね、テレキャスみたいな形の形なんだけど、テレキャスみたいな形だった。チャンドラーじゃないね、グレッジじゃない、グレッジとかホワイトファルコンとか有名でしょ。違う、あのテレキャスみたいな形のなんか渋いギターなんだけど、めちゃめちゃ鳴るの、そのギターが超やばかったんだよね。でもうライブハウスでその人先輩でよく遊びに1週間に1回ぐらい行ってたんだけど、ある日そのライブハウスにプライベートで遊びに行ったら、あれ、あの人の音がするって言ったら、やっぱその人だったぐらい音作りが独特で、すげえ機材200万ぐらいかけてたんだよな。なんてメーカーだっけな、あれ。ギター好きなら絶対知ってるって、だけどそのなんか素人じゃ聞いたこともないようなメーカー。ストラト盗まれてやけになって安いムスタング買ったのが経緯。ゼマティスじゃないね、ゼマティスではない。すごい良かったその音、独特な音がするんだよね。ゼマティスじゃないね、テレキャスターみたいなタイプね。このギターかっこいいね、ゼマティスって。何これ、かっこいい。形はテレキャスみたいな形だった。こういうレスポールタイプじゃない、ゼマティスかっこいいな。トム・アンダーソンだっけな、違うと思う。トム・アンダーソン、トム・アンダーソンじゃないね、あれ、トム・アンダーソンみたい、トム・アンダーソンじゃない、これじゃない、これじゃないけど、こんなボディ、こんなボディだね、これじゃないね、トム・アンダーソンじゃないね。なんつったっけな、40万ぐらいしたっつってたよ、中古で。サーカも違う、ギターギターブランドで見てみるか、ギターブランド、ヤマハ、フェンダー、ギブソン、アイバニーズ、エピフォン、グレッジ、アリア、なんだっけな、なんだったっけ、ギターブランド、ちょっと待ってね、今調べてるわ。アリアのフォークギター持ってたな。 DC リッチ、バッチカス、シャーベル、なんだっけな、デーゼンバーグ、エピフォン、 ESP、 フェンダー、フェルナンデス、フリーダム、グレッジ、グレコ、ギブソン、フジケン、グヤトーン、グヤトーンじゃなくてハマー、アイバニーズ、ジャクソンギターズ、うん、雷ギターっていうのもあるんだ。キラーじゃないな、カール・ヘフナー、
なんだっけな、オズライト、ポール・リード・スミス、ミュージックマン、あ、眉毛がないんだよね。なんだったっけな、リッケンバッカー、リッケンバッカーだっけ、あ、シェクターだ、シェクターのギター、シェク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 ターで合ってると思う、シェクターだわ、シェクター、シェクター、シェクターのギターの赤使ってたんだよ多分、思い出した、シェクター、シェクター、シェクターの、その音がすごかったんだよね。シェクターだわ。多分シェクター。うん、シェクターだわ。シェクター、シェクター。シェクターで多分40万したっていう。めちゃめちゃ鳴るんだよ、その人のギター。シェクターって何？安いブランドなの？この人が使ったのはシェクター。うん。シェクター、シェクター、思い出したわ。シェクターって安いの？シェクターで40万っていう。ただ、化け物みたいにいい音鳴るんだよ。安いのかな？いや、シェクター高いじゃん。シェクター高いよ。16万とか書いてあるし。あ、でもそんなに値段が張るブランドじゃないね。確かに。40万って言ってたよ、その人。だから超いいやつなんじゃん。今のシェクター避けた方がいい。ヘッドフェンダーと同じ時期の。へぇ。あ、すごい古いって言ってた。なんか古いギターで、シェクターで。今と形が違うもん、全然。シェクターで40したって言ってたよ。ふわっち公認。あ、すいません。ちょっと差し控えさせていただきます。あのさ、公認だとしても公認って言うわけないよね。そういう質問は野暮だと思います。はい。オールドのシェクターと今とでは全然別会社なんだ。多分オールドシェクターですね、その人が使ってたのは。で、シェクター使ってる人をその人しか見たことないんだよね。あんまり人気ないよね、シェクターって。あ、じゃあ今買うべきではないんだ。中古のいい状態の買うんだ。2は。あの音忘れらんねえもんな。俺今その音どんな音かって言ったらわかんないけど、ライブハウスでその人がバーンって鳴った瞬間に音聞いたら俺、あ、あの人だってわかる気がするもん。それくらい癖のあるいい音してたんだよね。めちゃめちゃ感動した。PU がすごい。ピックアップ PU ってピックアップのことかな、うん、初期のモンスタートーン、トーン、うん、ちょっと何言ってるか分かんないけど、まあでもいい、やっぱりいい音はね、いい音するからな、いいギターはいい音するからな、ほんと。でも技術がないと意味ないしね。あ、そうそうそう、凛としてしぐれみたいな音がするの。そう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 、あの人はその、そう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 、そうだ、凛としてしぐれの音だ。チェルシーありがとう。そうそうそう、ああいう音がするの、ほんとに。なんか独特の、なんて言うんだろう、なん、ああいう音、ああいう音、そうだ、そう、そう、まさに、そう、凛としてしぐれの音だわ。確かに。確かに言われたら、言われて気がついたわ。あんな感じで、しかもドンシャリで作るの、その人。なんかこう、太く作るんだよ。確かに似てる音だわ。うん。あ、そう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 。鳴るっていう。確かに、確かに。セクター40万はザラ。プロのカスタムモデル作ったり、スタジオ系ミュージシャンに好まれてる。PU ピックアップのみも販売してる。へぇー。そう。すーげー独特の、なんとも言えない音するんだよな。まさにだわ。言われたら確かに、あー、凛としてしぐれが使ってるんだ。はいはいはい。ああいう音、ああいう癖のある音いいよね。癖があるっつうか、前に出てくるっつうか。ヤノラッキー、こんばんは。
なるほどね。次役どうしようかな。次役どうすっかな。迷ってるかな。次役どうしよう。エスポールジュニアをフェンダー的にアレンジしようと。はあ。でもなんか自分の音作りできる人、あ、1位ありがとう。自分の音作りをできる人は俺かっこいいと思ってて、なんかそのみんな似たり寄ったりの音になってきてるじゃん最近。なんかその自分の音を出すギタリスト好きだよね。あ、ギターってこういうその本当に音ってあるんだっていう、その個人が作り込むとっていう、この人しか出せない音ってあるんだと。なんか定番系の音とかあんまりいいかなっていう。もう聞き飽きた音とかいらない。眉毛ね、もう慣れたけど、のんちゃんと飯食ってるとのんちゃんがケタケタ笑うんだよね店員さんが怖がるよっつってなんで笑うのって。俺もう眉毛があると思ってるから、なんでのんちゃんケタケタ飯食いながら笑ってんのってさ、和道さんだって眉毛ないんだもんっつって初期セクターは評判良すぎてフェンダー社から訴えられた、いいっすね。なんかもうすっげー大事にしてたけどね、もうこれもう二度と手に入らないっつってハードケースに入れて、対バンで大喧嘩になってたことあったもん。そのギター勝手になんか雑に扱われて、ライブハウスで大喧嘩してた。バンドごと揉めてたもんね、うん、あー全然遊びに来てください大ちゃん。普通にアップで買おう。じゃあ皆さんお疲れ様です。こんな感じかな。歌舞伎役者のすっぴんみたいになってるけど、こんな感じ。ヒゲも生えてきたけどね。可愛い宇宙人ってなんだよ。えらい、いや、えらいことになってるぞ。まあ眉毛なくてもイケメンだけどね。じゃあ皆さんお疲れ様です。ありがとうございました。バイバイ。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バッドボタン押してんだよもう。